ゆっくり霊夢と、ゆっくり魔理沙だぜ。ブツブツ。どうした？真面目に本なんて読んじゃって。たまには真面目に読書するのもいいかなって。何読んでんだ？日本書紀。霊夢にはハードルが高すぎる。なんでそんなの読んでるんだよ。いやー、昔の人はパチンコで3万吸った時にどんな気分だったのかなーって。そんなもん書いてあるか。でも、昔の人だって調子こいた挙句、失敗することあったでしょ？歴史的にザラにあるな。日本書紀にも登場する蘇我氏とか。蘇我氏？それ何ページに出てくる？それじゃ、今回は古墳時代から飛鳥時代に栄華を極めた蘇我氏について解説するぜ。天皇を超える権力を持ち、最強の豪族と呼ばれながらも、わずか100年で滅んだ一族だぜ。ところで豪族って何？私のイメージでは筋肉マッチョが斧を振り回してるけど。そんな力こそパワーな感じでなくて、富と権力を持って各地域を支配していた一族だ。蘇我氏は今でいう大阪か奈良の豪族だぜ。これから解説するのは、そんな豪族と天皇を中心に国が動いていた時代だ。なるほど。で、なんで滅んじゃったの？先に結末を聞くな。ごめんそれじゃ、ゆっくりしていってね。霊夢が読んでいる、古来日本の歴史が編纂された書物日本書紀で、最初に政治の表舞台に登場する蘇我氏が蘇我の稲目だ。28代目千賀天皇の大御で、538年の仏教伝来に大きく関わった人物でもあるんだ。だったら稲目よりも前には蘇我氏は何してたの？蘇我氏のルーツは古事記にも登場する竹内の宿根という、紙幣の肖像にもなった人物なんだ。うん。お金大好きだけど、見たことない。諭吉レベルの偉人なの？竹内の宿根は8代目光源天皇の孫で12代目景光天皇から16代目仁徳天皇に仕えていたと言われている。年齢は300歳を超えたらしいぜ。なるほど、偉人っていうか、神話上の人なのね。ああ、だから実在していたかどうかわからないな。竹内の宿根は蘇我氏だけじゃなく、木氏や桂木氏など有力な豪族の祖先ともされているぜ。そしてその息子、蘇我石川は15代目王仁天皇に無礼な態度を取った古代朝鮮百済の王、秦始皇を非難するために兄弟たちと百済まで行ったって話があるな。それで、百済は秦始皇を殺して謝罪したそうだ。王様を殺す詫びの入れ方って、許さないわけにはいかないじゃないの。さらにその子供、蘇我の町、唐子、駒と辿っていくと、蘇我稲目が出てくるんだ。途中、韓国っぽい名前が出てきたけど、そもそも蘇我氏自体が朝鮮半島からやってきた渡来人って説もあるんだけどな。今出てきた名前が韓国に由来しているのかどうかは根拠がないからなんとも言えないぜ。さて、蘇我稲目から蘇我氏の活躍が始まるんだ。主に揉みを都に運ぶ政策を担当していたんだが、今後の蘇我氏の権力の源とも言える皇族との外戚関係を築いたんだ。外戚って言うと、娘を土産に皇族と親戚になるってやつよね。そうだぜ。千華天皇の子、欽明天皇の大御に引き続き継いだ稲目は娘の北姫を欽明天皇にと継がせたんだ。二人の間には後の天皇が生まれてきたからな。稲目の時代に蘇我氏の権力の基盤ができたと言えるぜ。血より濃いものはないってやつね。私もアラブの石油王と恋関係になりたい。自分の庭を掘って石油が出るより可能性がないだろうな。そしてさっきも言った通り、仏教伝来に大きく関わり、それが今後の争いの元になるんだ。歴史を見ると宗教って争いの種になりがちよね。百済の清明王の使者から仏像と経論を送られた欽明天皇は、仏教を日本に広めるべきかどうか悩んだ。大御の稲目は賛成し、大村寺の物部の起こしは反対した。突然出てきたのが多い人は誰？物部氏は蘇我氏よりも歴史があって、初代天皇の神武天皇よりも前に天孫降臨した神、にぎはや日の御事が祖先と言われる一族なんだ。ってことは別の神の末裔的な感じなのね。で、大村寺は役職なの？ああ、主に軍事や警備を担当するのが仕事だ。大御も大村寺も天皇を補佐するのは共通している。稲目は中国や韓国で仏教が広まっているから、日本も国際社会の仲間入りするために必要だと説いた。一方、おこしは日本には独自の神、800万の神がいるんだから、海外の神なんてダメだと説いたんだ。改革派と保守派の争いね。どっちが勝つのかしら？欽明天皇は試しに稲目に仏像を預けてみたんだ。稲目は自分の家を寺に改築までして、その仏像を祀ると、なんと疫病が流行り始めた。タイミング悪。そうだな。おこしはここぞとばかりに、お前が仏像を祀ったからだと叩き、廃仏運動が始まったんだ。でも、現代に入ってから物部氏の家から仏像が発見されたそうだし、ただ権力争いに利用しただけだろうな。もし当時に発見されてたら顔真っ赤になるわね。
572年に即位した30代目美達天皇の時代にも、それぞれの息子の蘇我の馬子と物の部の森屋が仏教で争っていた。ある日、病気になった馬子が占い師からこう言われた。父親の稲目の時に仏像が破棄されたたたりだってな。それを信じた馬子は美達天皇に許可を得て、仏像を祀ったんだ。まさか？また疫病が流行った。やっぱり、森屋は再び廃仏運動を開始、仏像を廃棄した。すると今度は美達天皇も森屋も病気に倒れたんだ。本当に呪われてるんじゃないかしら？そして美達天皇は崩御した。天皇の葬儀の際の二人の仲の悪さがわかるこんなエピソードがあるぜ。森屋は馬子が弔辞を読む姿を見てこう言ったんだ。まるで矢にいられたスズメのようだ。馬子は小柄で長い刀を刺していたからだな。馬子は同じくこう言った。鈴をつけたらさぞ面白かろう。森屋が弔辞を読む時に緊張で体が震えていたからだ。二人ともディスがうまいわねう。だなう。だが争いは口だけじゃ終わらない。美達天皇の後には馬子の甥に当たる陽明天皇が即位したが2年で崩御。馬子と森屋がそれぞれ推す時代の天皇候補の争いが始まった。投票じゃ決められないでしょうから、なんで争うのかしら？馬子は森屋が推していた穴穂部の王子を殺害し、さらには物の部氏を襲撃して壊滅させたんだ。ああ、やっぱりそういう手荒な手で来るよね。ライバルを消し、大村寺の役職も蘇我氏が手に入れた。そして、自分が推す春天皇を即位させて、さらなる権力を握ることになった。なんで昔の人って邪魔者を簡単に消すのかしらね？なんでだろうな、そういう将軍なのかもしれないな。馬子は自分が即位させた春天皇をこの後、殺害するし。はぁ、むちゃくちゃじゃないの？春天皇は実権を馬子に握られているのが不満だったんだ。ある日、春天皇は献上されたイノシシを見てこう言った。いつかイノシシの首を切るように、金が憎いと思ってるものも切りたいものだってな。しかもそれを実行しようと、兵を集めた。蘇我氏は自分がやられると思い、やられる前にやったんだ。もうちょっと穏便に生きられないのかしらね。馬子はその後、初の女帝、推古天皇を擁立。霊夢が絶対に知ってる聖徳太子と共に仏教の推進や、隋との外交に勤しんだんだ。仏教で言えば、今でもある当時建立された飛鳥寺が有名だよな。そうか、一万円札の人の時代か。ところで馬子と聖徳太子ってどういう関係なの？馬子が誰かと一緒に働くなんて想像できないんだけど、聖徳太子は稲目の娘、北姫と欽明天皇の孫にあたる王子で、馬子と親戚関係にあるぜ。推古天皇は聖徳太子を摂政に、つまりは天皇の代わりに政務を行う役職に就かせた。だから当時は二人で協力して政治を行っていたんだ。しかも二人とも仏教推進派だからな、協調はしていたみたいだが、馬子は聖徳太子が進める天皇中心の国づくりは気に入らなかったそうだ。これまで豪族がバラバラに権力を持ってそれぞれの地域を治めていたのを、天皇に権力を集中させるわけだからな。自分の権力も抑えられちゃうもんね。だが聖徳太子が622年に亡くなった後は、また権力を存分に行使し始める。推古天皇に土地を要求したり、天皇をないがしろにし、専横な振る舞いが増えてきたんだ。だが、時代の江戸で、さらに専横は増していく。そろそろやめときなよ。推古天皇の崩御後、いつもの後継者争いが始まった。恵美氏は田村の王子を、稲目の子で恵美氏の叔父にあたる境部の真理世は山城の上の王、彼は聖徳太子の子供だ。そっか、王子だったもんね。で、やっぱり、山城の上の王はこの時は生きているけど、叔父の境部の真理世は暗殺された。だろうね、でもこの時は。結果、恵美氏は田村の王子を34代目女明天皇として即位させたんだ。ここまでは、いつもの蘇我氏の流れだけど、恵美氏はさらに上を行ったんだ。とうとう天皇の座に着いた？そこまではしないけどな、かすってはいるぜ。女明天皇崩御後に日野光翼天皇を即位させた恵美氏は、山城の上の王の死民を勝手に使って自分の墓を作らせたんだ。お墓ぐらいはいいんじゃないの？霊夢が考えている現代のお墓じゃないぜ。恵美氏が作らせたのは古墳だ。作ったのは3つ、自分用の大御蟹、子供用の小御蟹。この御蟹って字は、天皇の墓のことを意味するんだぜ。それだけじゃない、自分の新たに建てた屋敷を帝と呼ばせたんだ。うわぁ、完全に天皇気取りじゃないの。ああ、この時には蘇我氏にかなう者はいないどころか、天皇以上の権力を持っていたからな、調子に乗ったんだろう。その後、恵美氏は病気になり、息子の蘇我のイルカに国政を任せることにしたが、イルカの大御就任式は恵美氏の豪華絢爛な邸宅で行われて、天皇ではなく江戸自身が任命を行ったんだ。天皇は完全に無視ね。この時が蘇我氏は絶世期と言ってもいいが、その歴史に幕が降りる。イルカは皇室行事も独断で代行し、イルカは父親と同じく自分の屋敷を帝って呼ばせ、さらには自分の子供を王子と呼ばせるほど、天皇をないがしろにしていた。わかりやすいぐらいにねう。
そしてイルカが大海に就任して1ヶ月後に聖徳太子の息子、山城の上野を死に追いやる。やっぱりやられちゃうのか。でもなんで？当時の皇室周辺では、聖徳太子がやっていた、国政を天皇中心に改革しようと流れがあったんだ。イルカはこの動きを抑えるために、自分の意のままに動かせる古人の上野巫女を即位させようとしたんだが、それには人望があり血筋的に天皇に即位できる山城の上野王が邪魔だった。だからイルカは襲撃し、山城の上野王はその一族はもろとも自殺をしてしまったんだ。戦わなかったの？側近からは一度退いて兵を集めてから逆襲すべきだって進言があったんだけど、山城の上野王はそれだと無関係な民も巻き込むことになるって理由で抵抗を諦めたそうだ。イルカ、完全にヒルー。この山城の上野王襲撃には父親の恵美氏も怒ったそうだ。父親だけじゃなく、蘇我氏内部からも顰蹙を買うことになったが、イルカは変わらず自らの権力を行使し続けた。うん、さすがに調子乗りすぎよね。ここで最高権力を持つ蘇我氏に反旗を翻す人物が現れる。それが中野上野王子と中富の鎌足りだ。一度は中富塊って言い間違えるよね。それはないな。中野上野王子は除名天皇と光翼天皇との子供だ。本来なら天皇になる資格はあるけども、イルカが古人の上野巫女をしてる以上、即位できる可能性はゼロに等しい。だからクーデターを起こそうとしたんだろうな。中富方、中富の鎌足りは以後、藤原二世を変え歴史上最大の氏族の始祖になる人だ。そこに蘇我氏の分家の人間、蘇我の蔵の山田の石川の麻呂が合流し、イルカの暗殺を目論んだんだ。生命のほとんどが生みたいな人ね。暗殺って言うけど、ここまで何人も人を殺めて権力をもぎ取った一族でしょ。逆に自分はやられないように厳重な警備してるでしょ？そうだな、恵美氏とイルカは屋敷を建て直してさらに警備を厳しくしてたみたいだぜ。でしょうね。私なら一歩も外に出ないわ。ところが暗殺は成功する。645年、飛鳥板吹宮の大極殿で三冠新調の儀式が行われた。何それ？三冠ってのは高栗、白木、くだらのことだ。この三国が天皇に献上品を贈る儀式を三冠新調の儀式と呼ぶんだぜ。そこにイルカが参加するが、用心深く剣を身につけたままで、暗殺が失敗する可能性がある。だから鎌足りの命を受けた技人と呼ばれる、朝廷内で滑稽な仕草や舞の演目をする人間が近づき、言葉巧みに剣を奪った。見事、罠にはまって丸腰になったイルカは儀式の最中に光翼天皇の目の前で惨殺されたんだ。そして翌日に恵美氏は自殺、100年の栄華を誇った蘇我氏は崩壊した。うわ、最後に自分もやられちゃうのか。因果応報ってやつなのかしらね。まあな。この後、残った蘇我氏は石川に名を変え、奈良時代に最高の権力を持つ藤原氏と婚姻関係を築き、一族の存続を維持したけど、平安時代には歴史の舞台から姿を消した。さて、これが最強の権力を誇った蘇我氏の栄光から没落の流れだ。霊夢は蘇我氏のしくじりポイントは何だと思う？思ってくれる人は久しくいないってやつよね。おごれる者は久しからず、な。どんなに栄華を誇っていても、戦王に振る舞ってたら、没落するって意味だ。それそれ、蘇我の馬子あたりから、様子がおかしくなってきたもんね。そうだな、自分の権力に溺れ始めたよな。せめて天皇を敬う気持ちがあれば違ったかもしれないな。うんうん、ありがとう。私は目が覚めたわ。私もパチンコ玉一つ一つを敬ってくことにする。それじゃ、閉店まで頑張ってきます。霊夢も滅びるな。こんにちは、ゆっくり霊夢と。ゆっくりマリサだぜ。いつの世も権力闘争って儚いものよね。いきなりどうした？昨日までは大臣のように振る舞っていたのに、ほんの一つのきっかけでただの人に戻る。権力って儚いなって。そりゃ政治の世界でもどこでも一緒だな。昨日まではブイブイ言わせてたのに、娘に会社を取られちゃうなんてこともあるぜ。でもその娘もうまくいかなくて、結局他の人に会社を取られた、なんていうのを見てると、虚しく感じちゃってねー。それでもみんな権力の高みに登っていこうとするものだぜ。それも昔から変わらない。例えば、今日も何か解説してくれるんでしょ、ほらほら。なんか腹立つな。じゃあ今日は、謎の大豪族、物のべし滅亡の謎、について解説するぜ。それじゃあゆっくりしていってね。まず物のべしが活躍して、滅亡していった時代について見ていこう。当時その成り立ちははっきりしないものの、たくさんの地方国家が連合して大和政権を作っていた。朝廷は後の天皇になる大君よね。そして大君の下に、有力な豪族たちがいた。大君は有力な氏族に、カバネ、という称号を与えた。この称号はその氏族と王権の関係や、氏族の地位を表していた。今でいう爵位とか官職みたいなものかしら。そういうことだな。この氏姓制度のもと、おみ、むらじ、君、あたい、
おびと、すぐり、などが決められた。今日の主役の物のべしはどのくらいなの？この中でも、おみ、と並ぶ最高位の豪族が持つ、村氏、だった。へえ、どんな仕事をする役職だったの？物のべしは最初、武器の製造と管理を担っていた。そして徐々に大友氏と肩を並べる軍事士族へと成長していった。軍事関係か。そりゃ最新の軍事技術が集まるんだから、強くなっていくわよね。さらに時が経つと、物のべしは刑罰、警察、軍事、裁判の執行などの職務を担当するようになり、力をつけた物のべしは、大和朝廷を左右するほどの権力を有する、大村氏、となったんだ。内政と外政どちらも関われる、大きな豪族になったってことね。ところがそんな物のべしにはライバルがいた。それが蘇我氏だ。蘇我氏は、大海、で、士族の管理や、外交の権益を持っていた。ああ、それは歴史の時間で習ったわね。蘇我の恵美氏とか蘇我のイルカとか有名な人がたくさんいるものね。この二つの家が登場したのは古墳時代だ。そんな古墳時代の終わり頃の538年、朝鮮半島にあった百済の西王から、大和朝廷の欽明天皇へと仏教が降伝された。降伝？簡単に言うと、王様から王様へ伝えること、だ。つまり、国家間での公式なやりとりってことね。そうだな。仏教自体はすでに渡来人たちの手によって日本に入ってきていた。しかしそれは、渡来人たちが個人的に仏教を信仰しているだけで、大和朝廷は関与していない状態だったんだ。じゃあ日本の昔ながらの宗教と、仏教が混在している状態だったわけね。そんな時代に、物のべの森屋、が生まれた。父は物のべ氏のエリートで、母もまた、遊戯氏、の祖である大和子の娘だった。ちなみに遊戯氏は武器の製作を担った一族で、物のべ氏と深い関係にあった。父親も母親も軍事に明るい家系だったわけね。この物のべの森屋の父親は仏教を強く否定している人物だった。だから物のべの森屋は父の考えを受け継ぎ、仏教を強く否定する廃仏派となる。なんで仏教に反対したのかしら？物のべ氏は朝廷内で、もともと祭祀などを受け負っていた豪族でもあった。もともとの祭祀なら、日本の昔ながらの宗教に沿ったものでしょうね。確かにそれなら仏教に反対するのもわかるわ。それに仏教には海外の文化や技術という、大きな利権もついていたから、それを蘇我氏に独占されたことに対する嫉妬もあったとされている。そうか。宗教だけの問題ではなかったのね。そして蘇我氏は仏教を推進したい派だった。話を戻そう。離脱天皇が即位すると、物のべの森屋は大村氏に任命された。同じく、蘇我の稲目の息子であった、蘇我の馬子もまた父の後を引き継いで大海となった。物のべと蘇我、両方の世代交代ね。再び百済から弥勒菩薩の石像と仏像が送られてくると、蘇我の馬子はそれを受け取って寺を作ることにした。自身の権力を示そうというわけね。しかし、新しいお寺ができてしばらくもしないうちに蘇我の馬子は病に倒れてしまう。そこで蘇我の馬子は、離脱天皇に仏法を祀る許可を得ることにした。仏教を祀ってくれないと悪いことが起きる、とでも言ったのかしらね。そして許可ももらって早速法会を行おうとした時のこと、またしてもタイミング悪く疫病の流行が始まってしまった。なんか、逆に良くないことが起きてるんじゃ。物のべの森屋は、同じく廃仏派の中富の克美と共に、仏教を信奉したから疫病が起こったと離脱天皇に訴えた。そして、蘇我の馬子の寺を破壊し、仏像は何話の堀江に投げ捨てた。さらに三人の二層を縛り上げて鞭打ちにしたそうだ。それはやりすぎな気がするわよ。とりあえず二層たちはかわいそうだわ。ところが仏像を打ち捨て、神道これだけ痛めつけたのだから疫病もなくなるだろう。と思われたが、疫病は収まるどころか、物のべの森屋と離脱天皇も病に倒れることになってしまう。そうしたら、逆にこれはお寺を焼き、仏像を捨てた罰じゃないかって思えるわよね。そこで蘇我の馬子は病回復の法会の許可を得て、二僧たちと法会を行った。しかし離脱天皇は崩御してしまう。あらら。じゃあ次の天皇が誰になるかが、蘇我氏と物のべ氏にとって重要になるわね。次に皇位についたのは、蘇我の馬子が推薦する陽明天皇だった。陽明天皇は欽明天皇と蘇我の馬子の妹の間に生まれた天皇だから、蘇我の馬子の上にあたる。だから陽明天皇は崇仏派でもあった。蘇我氏に有利な天皇が即位しちゃったのね。しかし、物のべの森屋が黙っているはずがない。物のべの森屋は同じく陽明天皇の即位に不満に思っていた、欽明天皇の王子の穴穂部の巫女と手を組むことにした。次の大君か、もしくはクーデターを狙っていたわけね。即位した陽明天皇は、すぐに病に倒れてしまった。そこで病床に伏した陽明天皇は、仏教を朝廷の公認したいと思い、臣下たちに議論させた。
その時豪族たちは、廃仏派と崇仏派、どっちの派閥が強かったの？廃仏派の物の部の森屋や中富の勝見は大反対したが、他の臣下の多くが蘇我の馬子に味方した。崇仏派の方が多かったわけだ。仏教を信仰しているのか、力のある蘇我氏につく方が有利だと思ったのか、今となってはわからないわね。しかしその状況に危機感を抱いた物の部の森屋は、別荘のあった河内の国へ行き、味方を集めることにした。おお、ついに準備を始めたのね。その後、陽明天皇はたった2年の在位で崩御してしまう。だから次の天皇の座をめぐり、物の部の森屋は穴穂部の御子を即位させようと画策する。このために穴穂部の御子を味方につけてたんだものね。しかし、初瀬部の御子をしていた蘇我の馬子が先手を打ち、離脱天皇の妃であった加敷や姫の御子との利を得て穴穂部の御子を殺害する。さらに物の部の森屋を滅ぼすと決めて、大軍を集めて挙兵した。ついにこの二つがぶつかるわけね。物の部の森屋も黙ってやられるわけにはいかない。なんといっても物の部氏は軍事を司る氏族だったしな。だから強力な一族を集めた物の部の森屋は稲城を築いて防御を固め、蘇我の馬子の軍を待った。実際のところ物の部氏は強かったの。攻め入る大軍に対し、物の部の森屋の手勢は大木に登って上から矢を浴びせかけた。稲城の強固な守りと矢の雨によって蘇我の馬子たちは三度にわたって撤退していったとある。へえ、実際に戦の心得はあったのね。この時、蘇我の馬子は仏教の加護を得ようと、戦いに勝てば寺を建立すると誓いを立てる。また、蘇我氏と血縁関係にあった馬宿の王子は、四天王の像を掘って勝利を祈願した。あ、馬宿の巫女って、後の聖徳太子でしょ。聖徳太子も蘇我と血縁関係にあったのか。そりゃ豪族たちも、蘇我氏についちゃうわね。そして、自ら大木に登り矢を放っていた物の部の森屋が射殺されたことをきっかけに、物の部氏の軍勢は崩れ、とうとう蘇我の馬子たちによって滅ぼされた。これを、定備の乱、という。ここで物の部氏は蘇我氏に負けて、権力を失ってしまったわけね。そうだな。だがこの物の部氏、実はとても謎の多い豪族でもある。そうなの。物の部氏は朝廷の祭祀に関わっていたと言っただろ。それは物の部氏は、にぎはやみことを祖先と伝えられる氏族だからなんだ。朝廷の礎になった神様の子孫だから、朝廷の中でも強い権力を持ってたってこと？でもにぎはやみことって誰？この神様自体がややこしいんだが、日本書紀にはこうある。神武天皇は45歳の時に、側近に、我が天祖が西のほとりに降臨して179万4年が過ぎた。しかし遠く遥かな地では、互いに争っている。聞いたところ、東の方に四方を山に囲まれた美しい土地があって、そこに天の岩船に乗って飛び降りた者がいるらしい。その飛び降りた者は逃げ早みことという名だとも聞いた。私はその地に赴いてみようかと思う、とある。神武天皇より前に、天から地上に降りた神様がいるってこと？そう読めるよな。そして神武天皇は東を目指し、長常彦を攻めた。すると長常彦が使いをよこした。すでにこの地には天神の串玉にぎはやみことが降りてこられ、我が妹の三ヶ重や姫をめとり、馬島寺のみことを大海になり、この地を大和と名付けられました。そこで私はにぎはやみことを主君として仕えている。あなたは天神の名を語り、この地を乗っ取ろうとしているのではないか。大和という名前もできていたの。じゃあ神武天皇はどうしたの？神武天皇は、天神の子はたくさんいる。もしにぎはやみことが天神の子であるというなら、必ずその証拠の品があるはず。それを示してほしい。そこで長常彦は雨の母やと勝ち行きを差し出した。これを見て神武は納得した。にぎはやみことも天神の子だと認めたのね。ところが、長常彦は戦をやめなかった。これを察知したにぎはやみことは事態がねじれていくのを恐れて、長常彦を殺してしまった。神武はにぎはやみことのこの処置を見て、にぎはやみことが自分に忠誠を誓っていると判断し、和睦して寵愛することにした。そしてこのにぎはやみことは物の部氏の子孫になって、神武天皇は大君となって朝廷を作ったってことね。そうだ。この話から物の部氏はにぎはやみことの子孫であるとしていたと思われる。だから大和はすでににぎはやみことの治めていた可能性があること。さらににぎはやみことは神武天皇と同等の存在であるってことだ。それってとんでもないことよね。もしかしたら、物の部氏はもう一つの天皇家に近い家だったかもしれないってことでしょ。ただこれだけではわからない。にぎはやみことは長常彦を殺してまで、神武に対して恭順を示したのはなぜなのか。長常彦がにぎはやみことを守って神武に対決した理由も、これだけでは意味がよくわからないからな。確かにそうね。ここら辺は、まだまだ研究が必要とされるところだろうな。他にも渡来人の旗氏と関係あるんじゃないか、はたまたユダヤ人がルーツなんじゃないか。
なんて説もあるくらいだ。有名な人物なのに、ルーツがわからないのは意外ね。この時代は神話だか史実だかよくわからない時代だからな。さっきのにぎはやみことだって、歴史上にあったことを神話にしてるんじゃないかって考えから推測してるだけで、そもそも作り話の可能性だってある。それもそれで、天皇家を疑うような記述を残すのも謎だけどねー。そうなんだよなー。でももし物の弟子が別の天皇家に繋がるような家系だとすると、蘇我氏との争いも、他の面が見えてくると思わないか。そうね。仏教や権力だけじゃない原因もあるかもしれないってことね。そんな古い家系なら、ないがしろにされて怒る物の弟子の気持ちもわかるしな。にしても、権力闘争ではあったんでしょ。仏教云々は置いといても、蘇我氏と物の弟子の権力争いだったことには間違いないな。せっかく古い家柄だったのかもしれないのに、争いで全てを失ってしまったわけね。いや、実はそんなこともないぜ。物の部氏は滅亡したように思えるが、実はその中から磯の神氏と名を変えて、ついには総理大臣クラスの官僚のトップまで上り詰めた人物もいたんだ。あ、血縁が全て絶えてしまったわけじゃないのね。そう考えると、権力ってみんな蹴落とし這い上がって、また蹴落とされて登ってくるものなのかもしれないな。終わりなき戦いねー。楽な身分に生まれてよかったと思うわ。いや、お前は巫女って役割があるだろ、しっかり役目は果たせよ。以上で謎の大豪族、物の弟子の謎についての解説は終わりだぜ。ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。霊夢何やってるんだ？昨日は大雪だったから鎌倉を作ってるのよ。子供か。明日筋肉痛になっても知らないぞ。そんな歳じゃないから大丈夫よ。歳は関係ないと思うけどな。あ、崩れちゃった。脆いわね鎌倉。鎌倉といえば霊夢、鎌倉幕府の最後がどうなったか知ってるか？え、最後。成立はいい国作ろう鎌倉幕府でしょ。でも最後はよく知らないわね。最近は1185年説の方も有力だけどな。そうなの？それじゃあ今日は150年間も鎌倉幕府を実質的に支配し、一族で強大な権力を誇っていたにもかかわらず、あっさりと滅ぼされたしくじり一族北条家について解説していくぜ。それじゃあ、ゆっくりしていってね。まずは鎌倉幕府の成立と北条家の関係について説明するぜ。よろしくね。長い間平氏と対立していた源氏は壇ノ浦の戦いで平氏を滅ぼし、源頼朝が全国に守護地頭を設置したんだ。この年が1185年なので鎌倉幕府の成立は1185年という説が最近では有力とされているんだぜ。それじゃあいい国作ろうは何があった年なの？1192年は源頼朝が朝廷から征夷大将軍に任命された年だぜ。鎌倉幕府の成立した年は諸説あり専門家の間でも意見が分かれているらしいな。なるほど、それで鎌倉幕府と北条家の関係は？北条家は伊豆に本拠地を持つ中規模の武士集団だったんだが、平治の乱の敗戦で伊豆の国へ流された源頼朝を預かることになったんだ。そこから源氏と北条家との関係が始まるんだぜ。つまりかくまってあげたってことね。でもそれだけで政治に関わるほどの深い仲になるかしら？そうだな、だが理由ができたんだ。北条家の当主北条時政の娘、北条政子と源頼朝が結婚し、源氏と北条家は親戚関係になるんだ。急展開ね。そして北条家はその後の源平合戦にも源氏方として尽力し、頼朝が征夷大将軍に任じられると有力御家人としての地位を獲得したんだ。なるほど、そういうことだったのね。しかし、源頼朝は将軍に就任してからわずか7年で亡くなってしまい、頼朝の息子源頼家が2代将軍になるんだけど、頼家はこの時18歳という若さのため頼朝の妻北条政子を擁する北条氏が代わりに政治を行うことになったんだ。親族なんだし当然よね。ところが、政子の父北条時政は独裁的だった頼朝がいなくなると13人の合議制を提案するなど、将軍の外戚として幕府内で強い影響力を持ち、将軍の補佐役である初代執権となったんだ。鎌倉殿の13人って、もしかしてこの13人のことなの？そうだぜ。その後、北条家をよく思わない御家人たちとも争いもたびたびあったが、三代将軍である源実朝が暗殺され頼朝の直系の子孫はいなくなり、源氏の将軍は三代で途絶えてしまうんだ。え、じゃあ150年も続いた鎌倉幕府で源氏の将軍は最初の3人だけだったの？そうだな。源氏の将軍が途絶えた後は、源氏の遠縁である摂家将軍、皇族将軍と次々に置かれていったが徐々に傀儡化し、実質的には執権の北条家と一部の有力御家人で政治を行うようになっていったんだ。北条家やるわね。二代目執権職に就いたのは時政の息子北条義時だ。義時の時代に北条家にとって大きな出来事が起こるんだ。それが承久の乱だぜ。なんか歴史の授業で聞いた覚えがある気がしなくもない。霊夢は授業中いつも寝ていたからな。
承久の乱とは、力をつけてきた鎌倉幕府をよく思わない後鳥羽上皇が朝廷へ政治権力を取り戻そうと北条義時を討伐するために起こした戦いだ。北条家は頼朝の妻北条政子の演説で、バラバラだった東国の武士たちの気持ちをまとめ、この戦いに見事勝利したんだ。そして東国だけでなく朝廷と西国の御家人たちを監視する六波羅探題を京都に設置して、幕府の支配領域をますます拡大させたんだぜ。どんどん大きくなっていくわね。三代執権北条泰時の時代には執権の補佐役である連署、裁判政務などを合議で決める採決機関老上州、武家社会の法典御成敗式目を制定して、北条執権体制を一層揺るぎないものにしていくんだ。勢いが止まらないわ。そして五代執権北条時頼の代から特捜宣誓政治が行われ始めるんだ。特捜？また新しい言葉が出てきた。簡単に説明すると、北条家にはたくさんの分家があったんだけど、それら北条一族の中の頭領、つまり本家の当主のことを特捜と言ったんだ。北条家の当主って執権じゃないの？執権は鎌倉幕府における将軍補佐の役職で、特捜は北条一族の家督の別称だな。だが特捜の立場で執権を務めた人も多いからちょっと紛らわしいな。じゃあ特捜先生政治って北条一族のトップが政治を独占したってことかな？そんなところだ。本来なら幕府のトップである将軍が政治を行うところを、補佐役である執権が務めるようになり、今度は執権を務める北条家の当主が政治の実権を握る構図に徐々に変わっていったんだ。もはや北条将軍状態ね。そして八代執権北条時宗の時代に鎌倉幕府最大の危機が訪れるんだ。これまでトントン拍子だったのに突然のピンチ？一体何があったの？二度にわたる蒙古襲来、いわゆる元寇だな。モンゴル帝国の襲来ね。でも撃退したって歴史で習った気がするけど、そこは寝てなかったんだな。確かに結果だけ見れば二度の襲来はどちらも撃退したと言えるな。だがその後の対応が後々鎌倉幕府の崩壊、ひいては北条家が失脚していく原因の一つになるんだ。どういうこと？その前にまず鎌倉時代における将軍と御家人との関係を話しておく必要があるぜ。鎌倉幕府では、全国の御家人武士と幕府の間には御恩と奉公の関係からなる封建制度が設けられていたんだ。御家人は幕府のために戦い、幕府は御家人に恩賞褒美として土地を与えるという関係にあったわけだ。つまりギブアンドテイクの関係ってことね。日本史の出来事を英語で言い換えるなよ。でもそんな感じだ。霊夢の嫌いな一生懸命という言葉があるだろう。これはもともと何かをやるという語源なんだけど、本来は武士の一生、自分の領地を命を懸けて守るという意味なんだ。つまり武士にとっては誰が自分の主であろうと、自分の領地が守られるのであれば構わないというのが武士たちの本音だったんだぜ。なんだか割とドライな関係だったのね。って誰が一生懸命嫌いよ。それでも武士や御家人にとっては戦で成果を上げることは自分の領土や財産を増やすことになるわけだから一生懸命戦うんだ。そして蒙古襲来の時も命を懸けてモンゴル軍を退けて大勝利に貢献した。ご褒美のために頑張るって、現代の給料をもらうために働くサラリーマンと同じよね。ある意味健全な関係じゃないの？だがそううまくはいかなかったんだ。蒙古襲来は日本にとってはただの防衛戦だったことが問題なんだぜ。今までの戦では敵を滅ぼし、相手の領土を奪い取ることで、功労のあった者たちへの褒美にすることができたんだけど、防衛戦であったため敵の領土を奪うことはできず、御家人たちは命がけで戦ったにもかかわらず得られるものが何もなかったんだ。つまりただ働きだったってこと？それは辛いわね。そうだな、道の相手との戦いに二度も駆り出されて満足な褒美ももらえなければ御家人たちの幕府への不満が高まるのも当然だな。ただ幕府としても戦で得たものがない以上渡せる褒美もなく苦しい立場でもあったんだ。さらに御家人たちの不満を高めた理由に当時の相続の仕組みが問題だった。相続税が高かったとか？いや、当時は分割相続というのが主流だったんだ。相続の時に嫡男が全てをもらい受けるわけではなく兄弟全員に分割して領地を分け与える仕組みだ。え、相続で揉めなくていいじゃないの。そうとも言えないんだ。分割ってことは、例えば兄弟が4人ずつ生まれる家だと仮定するとこの代で4分の1、孫の代では16分の1まで減ってしまう。つまり代替わりするたびに一人当たりの領地が減って、どんどん貧しくなってしまうんだ。確かにそれは厳しいわね。現在の相続税どころの騒ぎじゃないわ。こうした情勢の中、貧しい御家人を救済するために幕府は特政令を発動したんだ。要は借金をチャラにしてあげますよって制度だな。ああ、桃鉄で見たことあるやつね。鎌倉時代の制度だったんだ。だがこの特政令を出したことで一時的に御家人の救済はできたんだけど、今度はお金を貸していた商人たちが取り立てができなくなってしまい、貨幣経済の大混乱を生んでしまったんだ。確かに借りた方はラッキーだけど、貸した側はたまったもんじゃないものね。しかも一時的に借金はチャラになったけど根本的な問題が解消されていないから結局また貧しい御家人が生まれてしまう。領地が増えなければ借金生活に逆戻りね。
さらに御家人にお金を貸していた商人たちもいつまた特製令が出されるかわからないからお金を貸し渋るようになってしまい、結果的に貧しい御家人はさらに苦しい状況に追い込まれて、幕府への不満は一層高まっていったんだ。ザ悪循環って感じね。そして九代執権北条貞時の時代に有力御家人の足立康盛と平の頼綱の間で下月騒動という対立が起こったんだ。下月ってことは11月に起こったの？霊夢にしてはなかなか鋭いじゃないか。その通りだ。これは当時の幕府の実力者トップ2の二人が北条特捜系、権力が集中することに賛成か反対かで対立し戦に発展したんだ。結果は平の頼綱の勝利。勝利した平の頼綱は特捜家に従う御家人身内人の筆頭である内官令という立場にいたから、特捜家権力がどんどん集まるようにしていったんだ。その結果北条家と対立する御家人は一掃されてしまい、北条家による独裁的な特捜専制政治体制が確立して、ますます周りの御家人たちから不満が高まってしまうんだ。さっきから御家人たちからの不満が高まりっぱなしじゃない？そうだな、小さなしくじりを積み重ねて徐々に幕府と御家人の信頼関係が崩れていってる感じだな。しかしそんな不満をよそに北条特捜家による独裁的な政治は続き、その権力にあぐらをかいて仕事を真面目にしなくなり、将軍と同じように幕府のお飾りのような存在になり下がってしまうんだ。お飾りの将軍を補佐するお飾りの執権って、一体誰が仕事するのよ。そして14代執権北条高時の代に、堕落した幕府を見て立ち上がったのが、後醍醐天皇だ。後醍醐って銀河鉄道の？霊夢、お前何歳だよ。後醍醐天皇は、武士ではなく天皇が政治を行っていた時代のようにしようと倒幕の計画を立て、成中の変幻光の乱を起こすんだが、いずれも幕府に計画が知られてしまい、沖へ流されてしまった。武士出身の幕府だけあって戦には強いわね。ああ、だが特捜先生に不満を持つのは後醍醐天皇だけではなかったんだ。楠木正成や赤松則村など、各地で悪党と呼ばれる武士が、幕府を倒そうと兵を挙げたんだ。そして後醍醐天皇も沖から脱出し、再び倒幕のために動き出したんだぜ。でも北条家には有力な御家人がたくさんいたんでしょ？ああ、だがそんな幕府の有力御家人の一人、足利尊氏が倒幕軍に寝返り京都の六原丹大を攻め落とされてしまう。ええ、まさかの裏切り。でも確かに元寇の後から御家人たちの不満高まりっぱなしだったものね。これまでのツケが回ってきたのかな。そして1333年、とうとう幕府の本拠地である鎌倉も、倒幕軍の新田義貞率いる軍勢に攻め込まれてしまう。勝ち目がない北条一族は最後まで付き従った約800人と共に、北条一族ゆかりのある東照寺にて全員自害して果ててしまったんだ。全員自害って悲しすぎじゃない。こうして150年近くも続いた鎌倉幕府と北条執権体制はあっけなく滅ぼされてしまったんだぜ。一時は北条将軍状態だったのに、本当に最後はあっけなかったわね。そうだな、やはり北条家のしくじりは、元寇後の恩賞不足への対応、分割相続という仕組みと安易な特制令、特捜専制政治による権力の独占、これらの理由で御家人たちからの信頼を失ったことが大きかったな。最初は13人の合議制だったのにね。ああ、そうだな。そして一度崩れた信頼を取り戻すのは難しいってことだ。霊夢が作った鎌倉のようにな。そんなことないわよ、私の鎌倉は何度でも蘇るわ。また作る気なのか、元気なやつだな。どうしたんだ霊夢？マリサ。体中痛くて動かない。筋肉痛だ。ゆっくり霊夢と。ゆっくりマリサだぜ。って霊夢、なんで隠れてるんだ。血縁館に誰かいない？いや、誰もいないぜ。集金の人、帰ったか。何を滞納してるんだ？ NHK。テレビ見てるなら払え。そっちじゃなくて日本引きこもり協会の方。何用が発生すんだよ。テレビの方はちゃんと払ってるわよ。大河ドラマ鎌倉殿の13人も楽しみだし。だったら今回はその13人の中の誰かを解説しようと思うけど、誰がいい？うん、13人以外で。なんでだよ。わかった。それじゃ現在の岩手県奥州に平安京に引けを取らない大都市を築きながらも、たったの4代で滅亡してしまった奥州藤原氏を解説するぜ。ゆっくりしていってね。初代奥州藤原氏清平が生まれたのは1056年、前9年の役の最中だった。父は地方官人の常清、母は現在の青森県などにあたる陸奥国の豪族安倍氏の娘、有賀一の前だ。ちなみに、常清は平将門を討伐し、大向で退治の伝説を残す藤原の秀里の子孫だぜ。殺虫剤でも使った？いや、ツバだ。え？前9年の役では中央から派遣された行政官国氏と安倍氏が戦っていたんだけど、途中で国氏が源頼義に代わり、安倍氏は敗北。安倍氏の婿養子だった常清は処刑されてしまったんだ。清平は生き延びたんだね。ああ、母は兄弟も殺されたが、頼義に加勢した現在の山形と秋田にあたる出羽の国の豪族清原の武貞に嫁ぐことで、母子ともに命は取られなかった。敵に嫁がないといけないって、屈辱だったろうね。
清平は清原姓で過ごし、しばらく経つと武貞が亡くなるんだ。すると清原家で跡目争いが起き、清平も巻き込まれてしまう。この1083年に起きた戦いを御三年の役って呼ぶぜ。前編後編に分かれてるんだね。内紛の当事者、清原の実平が戦いの途中で病死し、内紛は終わったかと思えば、今度は清平と育兄弟の家平が争うことになる。内紛に介入した国司源義家の裁定で清原氏の所領を二人で相続したんだけど、家平がこの裁定に不満を持ったのが原因だ。今度は家平と清平が戦い、清平は義家の力を借りて勝利することになった。その義家は最初に出てきた頼義と関係ある人？親子だ。だから前9年では頼義が負ける要因になり、5、3年では子供の義家が勝つ要因になったな。勝利した清平は清原姓から藤原姓に戻し、奥州藤原氏が始まるんだ。豪華な都を作ったんでしょ？ああ、清平は東北地帯一帯の実質的な支配者になるまで上り詰めると、奥州の平泉に拠点を移し仏教都市を作ったんだ。都市の象徴とも呼べるのが中尊寺だぜ。それって今でも残ってるの？ああ、火災でほとんど消失してしまったけど、世界遺産に登録されてるぜ。この中尊寺を建てたのは前9年5、3年の戦いで亡くなった人たちを追悼する志士があるんだ。平泉は金が豊富に取れる地域で、京の優れた技術者に依頼したのもあって、中尊寺の金色堂は当時の最高水準の建築物になったんだぜ。金色？ちょっとだけ削ってもバレないかな。やめとけ。清平は中尊寺だけではなく、支配下にある村々にも伽藍堂を建てて、仏教都市を目指したんだ。その後、70歳過ぎで亡くなると、次男の元平が後を継いだ。長男じゃないの？この時代は長男が継ぐとは限らなかったんだ。また跡目争いがあったのね。そうだな。長男は異母兄弟のコレツネだ。コレツネは元平に取られられて、父子ともに斬死されてしまった。戦いで亡くなった人たちを追悼してる割には、やることやるのね。二代目についた元平は国司の藤原元成と関係を結ぶために、元成の娘を自身の息子秀平に嫁がせ、一族にさらなる発展をもたらした。ここまでは順調よね。ああ。左大臣と年貢の増額の件で揉めることはあったが、元平は粘り強く交渉をして妥協させたり、うまくやっていたんだ。都市はどうなったの？さらに発展をしたぜ。代表的なのは毛辻の建立だ。建築当時は父親が建てた中尊寺をしのぐ規模だったそうだぜ。中でも本尊の薬師如来像の制作は京の仏師運慶に莫大な謝礼を支払って注文したんだ。完成品があまりに立派で、噂を聞きつけて見に来た鳥羽上皇が、京から持ち出すのを禁止したほどなんだ。だったらこっちも世界遺産に登録されてるの？中尊寺と同じく火災で消失してしまったんだけど、やはり世界遺産に登録されているぜ。ちなみに運慶の謝礼は金百両をはじめ、絹や欧州名産の馬、北海道産のアザラシの毛皮などなど大量の品物だったそうだ。それとは別に清廉する前の絹を船三隻で送ったら、運慶が冗談で清廉した後の絹が良かったと言ったのを元平は聞きつけて後悔し、新たに清廉した絹を三隻で送ったって話があるな。お金持ちだからできるやつよね。三代目になるとさらに欧州藤原氏は発展をする。元平が亡くなり後を継いだのは秀平だ。しかも秀平は父親と祖父よりも上の地位につく。父親たちは出羽の国陸奥国の横領氏だったんだ。横領は良くないわ。二国の軍事や警察を司る官職のことだぜ。秀平も横領氏についていて武士団17万騎を統率していたんだ。名産の馬や金山から得た豊富な財力で中央政権や寺社へ寄進し欧州藤原氏の評価を高め、ついには横領氏のさらに上の陳述将軍にまで上り詰め、名実ともに欧州の支配者になったんだ。都市も発展したんでしょうね。ああ、この時に平安京に次ぐ人口を誇っていたんだぜ。秀平も代々してきたように代表的な建築物を建てた。それが無量光院だ。霊夢も見たことある平等院鳳凰堂を模して作られたんだぜ。十円玉にあるやつだね。そうだ。規模は少し小さいんだけどな。残念だけど、無量光院も火事で消失してしまって、今では土塁や礎石が残っているだけだ。だが、寺院跡は世界遺産に登録されているぜ。現物見たかったわね。ここまで欧州藤原氏は順調に繁栄してきたんだけど、三代目に来て滅亡の兆しが現れる。お金使いすぎた？いや、滅亡のきっかけになる源の義経が現れるんだ。義経って言うと牛若丸だっけ？ああ、平治の乱で父親の義朝が処刑された後、鞍馬寺に預けられていた。だが僧になることを拒否して、逃亡した先が秀平だったんだ。数年間は秀平が義経を養育していたんだけど、1180年に義経の兄頼朝が兵士を打つため挙兵した自称寿永の乱が起き、馳せ参じようとしたんだ。秀平は義経を引き止めたにもかかわらず、密かに館を抜け出してしまった。兄貴の一大事なら行かざるを得ないわよね。秀平はその戦いに参戦しなかったの？そうだな。秀平の元に源氏兵士の両方から兵をよこすよう要請されたんだけど動くことはなく、あくまで中立を保ち平泉の平和を守ったんだ。荒波は立てない方がいいもんね。
だが、動かなくとも平安京に次ぐ都市、豊富な財力、軍備を持つ奥州藤原氏は権力者から警戒されてしまうんだ。自称寿永の乱で平家を滅ぼし鎌倉幕府を樹立した頼朝は、奥州藤原氏に牽制とも取れる書状を送った。その書状ってのは、都に献上する馬と金は自分が仲介してあげようか、っていう内容だ。どういう意味？これまで奥州藤原氏は都と直接コンタクトを取っていたから無礼な話だし、頼朝は秀平を下に見ているってことになる。なるほど、挑発して喧嘩売ってきてるのね。そういうことだろうな。秀平は衝突することはなく、すぐに馬と金を鎌倉に届けさせたんだ。それなら荒波は立たないわね。だが、トラブルはそれで終わらなかった。義経が再び奥州にやってきたんだ。今や権力者の弟でしょ？何が問題なの？壇の浦の戦いで活躍し、平家討伐の最大の功労者であるんだけど、合戦中の好き勝手な行動や、許可なく官位を受けたことが頼朝の怒りを買ってしまったみたいだ。義経は頼朝の誤解を解こうと鎌倉まで出向いても入れてもらえず、追放されてしまった。さらに頼朝は後白河法皇から義経追討の院宣を発しさせたんだ。そんなの来たら大問題じゃないの。ああ、だが秀平は義経を平泉で秘密裏にかくまうことにした。その9ヶ月後、秀平は亡くなり、奥州藤原氏の最後の当主安平が後を継いだ。義経をかくまってるのがバレちゃうのかな。その前に、秀平が亡くなる前に残した遺言を紹介しよう。遺言には義経を主君として給仕し、三人一味の結束をもって、頼朝の攻撃に備えよって書かれていたんだ。三人ってのは、義経安平国平のことだぜ。国平はどこの平？秀平の側室から生まれた、安平の異母兄弟だ。だったらまた後目争いが起きたんじゃないの？兄弟の仲は険悪だったから、争いが起きてもおかしくなかった。だが、秀平はいつ鎌倉と衝突するかわからないのに内紛をしてる場合じゃないと考え、ある方法を取ったんだ。どんなの？秀平は自分の性質を国平にめとらせたんだ。性質ってことは義理のお母さんになる？そうだぜ、これで国平と安平は義理の親子になったんだ。兄弟なら後目争いになるが、親子ならならない。しかも後継者から外された国平の立場を強くして、後目争いが起きないようにしたんだ。強引な手ね。でも荒波が立たなくていいのかも。ああ、おかげで争いがなく安平が四代目の当主の座に就いた。だが、1188年、とうとう頼朝に義経の所在がバレてしまう。頼朝は安平に義経追討の院宣を数回にわたって発しさせたけど、安平は父親の遺言を守って、義経を討つことはなかった。ついに頼朝は奥州藤原氏を義経の味方とみなして、朝廷に奥州討伐を申し入れたんだ。うわ、どうしたの？焦った安平は、義経が見つかり次第、討ちますって書状を送ったけど、時すでに遅し、このままでは平泉が滅ぼされると確信した安平は、父親の遺言を破って義経がいる館を襲撃してしまう。義経は兵力差で勝てず、館に火をつけて妻と娘と共に自害をしたんだ。あらら、でもこれで助かったのかな？いや、安平は義経の首を鎌倉に送ったんだけど、頼朝の奥州討伐の意思は変わらなかった。しかも、勝手に自分の家人を討伐したって、無茶な理由をつけて討伐を始めたんだ。頼朝は全国の武士に奥州攻めの動員令を発して、28万の軍を率いて攻めた。安平は4代にわたって繁栄させた平泉に火を放ち逃亡したんだ。逃げ切れなかったか。逃亡先から頼朝にこういう書状を出した。義経は父親の秀平がかくまっただけで、自分は預かり知らない。しかも父の死後に自分が義経を撃ったのに、どうして討伐されないといけないのか。自分を許して御家人に加えてほしい。さもなくば死罪ではなく恩慮にしてもらいたい。っていう内容だったんだけど頼朝には届かず、結局は家臣に裏切られて安平は殺害されてしまったんだ。これで、100年にわたり繁栄していた奥州藤原氏は滅んでしまった。親たちのおかげで繁栄してきたのに、最後は遺言を破った挙句、親のせいにしたのはずるいわね。清平のように生き残ればワンチャンあったかもしれないから、しょうがないよな。あれ？最初も源氏に負けてたわよね。ああ、初代の清平の父親だな。頼朝は清平の父親が負けた戦いの時の国司頼義の子孫だぜ。始まりと終わりに出てきたのか。ところで、もし遺言通り義経を対象にして戦ったならどうなったんだろ？兵力差で負けていただろうし、勝ったとしても義経に奥州は乗っ取られてたんじゃないかな。だったら何しても無駄じゃないの。かもな。頼朝にとって絶大な力を持つ奥州藤原氏は目障りだったろうし、何より金山が欲しかったと言われている。義経をかくまった時点で、攻め入る口実を与えてしまったのが、滅亡につながる原因だろうな。残念ね。あまり他と争わないようにしていたのに。ちなみに、奥州藤原氏の滅亡から500年後、平泉を訪れた松尾芭蕉が、奥州藤原氏が栄華を極め、さらに義経が自害した地を見て詠んだ句がこれだ。夏草や、つわものどもが、夢の後。聞いたことある。このことだったんだ。さて、これで奥州藤原氏の繁栄と滅亡についての解説は終わりだ。
今聞いたことを踏まえて鎌倉殿の13人を見れば、もっと楽しいかもね。それじゃ、もっと楽しんでもらうために、今から13人ぶっ続けで解説するぜ。あ、いや、それはちょっと。まずは、あれ、霊夢、また隠れやがった。ゆっくり霊夢と、ゆっくり魔理沙だぜ。鎌倉殿の13人って源頼朝が退場してからがメインストーリーになるの？タイトルからしてそうだろうな。頼朝が亡くなって子供の頼家が、さらに実朝までも亡くなり、源氏の将軍が3代で滅ぶまで書かれるんだろうぜ。貴様ネタバレするな、土下座させて野菜踏みつぶして、ナスを顔に押し付けるぞ。教科書に載ってるレベルなんだから、包みの舞踏みたいなことするな。こうなったら最後まで聞いてやんよ、解説しろ。わかった。今回は平家を打ち倒して鎌倉幕府を樹立し、日本初の武家政権を築いた源氏。だが3代で滅んでしまった経緯と理由を解説するぜ。ゆっくりしていってね。1180年に始まった自称寿永の乱、いわゆる源平合戦が勃発した。後白河法皇が平の清盛に幽閉され、王子の持ち人王が挙兵したことが戦いの契機になったな。ドラマではジャイアンが演じてたわね。一瞬で退場したけど、ジャイアンの声をしてる木村昴さんな。伊豆出る人の身となっていた頼朝も法皇を救うため、何より兵士を倒すために挙兵をするんだ。でも兵がいないのよね。ああ、流人の身だからだ。自身の兵も北条氏にもまとまった軍はなかった。そこで東国の兵士に反発する武士たちを味方につけ、兵士と戦うことになる。300人は必要みたいだね。源平合戦の詳細は長くなるから省略だ。この戦いで兵士は滅亡するんだけど、その最中に頼朝はいとこの源義仲を討伐するんだ。敵は兵士で将棋なんでまた？義仲は自称寿永の乱で活躍し頼朝よりも先に上洛している。都から平家一門を追い出し、法皇から討伐を命じられたんだ。頼朝よりも先に活躍してたのか。だが義仲の部下たちが都で盗みや乱暴を働くようになり、貴族や上皇が反発されるんだ。教育がなってないわね。そこで法皇は頼朝に義仲討伐を命じた。都を手に入れたい頼朝はこれはチャンスと義経と弟の範頼を義仲軍討伐に向かわせるんだ。頼朝ブラザーズ対頼朝いとこか。義仲は都の守りを固め迎え撃つが敗北。頼朝はいとこを滅ぼしたんだ。さらばいとこ。源平合戦は義経の活躍もあり、頼朝は兵士との戦いに勝つ。だが父も兄も亡くした頼朝にとって数少ない身内の義経を死に追いやるんだ。菅田将暉も？なんでまた？1184年、義経は法皇から左衛門少尉に命じられ、検非違使の職に就いた。検非違使？どうしてここで英語が出てくると思った？都の違法行為などを検察する職だ。警察的なやつだな。なるほど。だが頼朝は激怒した。は？なんで？平家討伐の恩賞は自分が決めると朝廷に申し出ていたんだ。だから自分の許可なく官位を受け、法皇に近づいた義経に対し切れたんだ。それは義経じゃなくて朝廷に言いなよう。義経が壇の浦の戦いで捕らえた平宗盛清宗伏を連れ、鎌倉に凱旋しようとしたんだ。切れてる頼朝は伏だけを引き取り、義経は鎌倉に入れなかった。敵を捕まえてきたんだから、お兄ちゃんに褒めてもらえると思ったでしょうに。義経は流人だった時に世話になっていた。東北の奥州藤原氏を頼るほかなかった。馬の上で片手で逆立ちしてた場所だね。頼朝は当時の当主藤原の秀平が持つ軍事力に手を出せずにいたが、秀平が亡くなると義経討伐に軍を差し向けたんだ。須田くん逃げて、秀平の後継者安平は国を守るために義経を撃つことにする。義経は完全に追い詰められ自害してしまった。その後、安平は義経の首を頼朝に送ったものの、なんで勝手に弟を討伐してんだよって言いがかりをつけられた挙句、奥州藤原氏は滅ぼされてしまった。弟が職をもらっただけでそこまでしちゃうものなのかな。逆に職に就かないのならわからなくもないけど。そうか、霊夢を追い込んでもいいんだな。やめて、鎌倉時代に書かれた歴史書吾妻鏡には勝手に官位についたこと、兵士との戦いの最中に好き勝手に振る舞っていたことなどが原因とされている。だからって、それに義経が検非違使になり都に常駐されると、そのまま法皇の直属軍となる可能性がある。さっきも言った通り頼朝には自分の兵はないし、義経が直接法皇から褒美をもらっては自分の立場が危うくなる。だから頼朝にとって邪魔になっていたんだろうな。それと、後継ぎの問題もあるが、それはまた後でな。さらば兄弟。さらに頼朝はやはり源平合戦で活躍した兄弟の範頼を伊豆に流した。範頼って言うと、いとこを討伐に行った人だね。なんでまた？頼朝に謀反の疑いがかけられてしまったんだ。反抗的な態度でも取ってたのかしら？いや、頼朝に従順な態度を取っていて、義経を討伐する時にも参戦していたぜ。
だがある日のこと、頼朝が撃たれたとの報告が範頼の耳に入るんだ。いつの間に撃たれちゃったの？それを聞いて狼狽する頼朝の妻政子に対しこう言った。兄が亡くなっても私がいる、心配無用だってな。頼もしいわね。だが頼朝のことは誤報だった。っておい、ちゃんと確認してから報告しろ。政子を励ますためにかけた言葉を頼朝が知り激怒。いやいや、誤報を信じちゃっただけなんだから怒らなくても。頼朝はその言葉から謀反の意思があると考えたんだ。考え飛びすぎ。範頼は疑いを晴らすために書状を送るが、そこに書かれた源範頼って名前に対しまた激怒する。え、なんで？源氏を名乗るなんて身分不相応だってな。こら大泉いい加減にしろ。お前だって源名乗ってるだろ。役者に怒るな。さらに範頼の家臣大魔太郎が頼朝の真意を知るために寝床に侵入し捕らえられてしまう。お前は何してんだ？まず名前がアウトだろ。暗殺を企てたと思われ謀反の疑いが確実のものとなり、伊豆に流されてしまったんだ。範頼は伊豆で謀殺されたって説がある。企てたと思われてもしょうがない。さらば兄弟。こうして兄弟を皆殺しにした頼朝だが、さらに自分の長女お姫のフィアンセで、義仲の長男義高も殺すんだぜ。さらば婿殿。って、何なの？サイコキラーなの？殺人鬼ではないからな。鎌倉幕府が成立して7年後、頼朝は53歳で亡くなる。罰が当たったか。落馬による脳出血が死因と言われてるぜ。馬に乗ってブラブラするから。ドラマでそんなセリフあったな。落馬以外にも糖尿病や暗殺など死因に関する説はあるが、正確にはなんで亡くなったのかは分かっていない。さらば頼朝。頼朝の後は嫡子の頼家が継ぎ、鎌倉幕府第二代将軍になった頼家は、幼い頃から武芸を鍛えられ、狩りでは鹿を射止めるたり、武力特化した人物だったようだ。それは心強いじゃないの。だが、頼朝が挙兵した時各地の武将が味方になったようなカリスマ性がなかったようだ。頼家は御家人を統率し従わせることができなかった。何より政治を取り行う能力がなかったそうだ。それはまずいわね。亡き頼朝の妻政子が父の時政や比企能員や三浦義澄、ドラマではおっちょこちょいな三好康信などで構成された13人の御家人衆による合議制で、幕府を運営しようとするんだ。それが鎌倉殿の13人ってわけか。佐藤二郎さんや佐藤 B 作さんが演じてるわね。だが、北条家のやり方が気に食わない頼家は妻の実家の比企氏を頼りにし、手を組んで北条氏を討とうとするんだ。って、自分の実家じゃないの？結局は身内争いが始まっちゃうのね。そうだな。頼家と権力を奪われることを恐れた時政と政子は逆に比企氏を滅ぼしてしまう。さらば二郎。そして頼家は将軍職を解任され伊豆に幽閉された挙句、北条氏が差し向けた兵により暗殺されたんだ。さらば子供。北条氏は頼朝の第二子、たった12歳の実朝を三代将軍につけた。いや、小学生には無理だから。そうだな、だから時政が執権、つまりは権力を将軍の代わりに取り行う職につき、北条氏は幕府の実質的な権力者であり続けた。12歳じゃ北条が気に食わないとかないから反乱も起きないね。実朝は政治に関心がなく芸術、特に和歌を好んでいて、新古今和歌集を編纂した後鳥羽上皇を敬愛していたそうだ。妻は公家から迎えていたから、朝廷との関係は良好。鎌倉幕府は短い安定期に入った。短いのか。だが、比企氏を滅ぼした時政は5歳の陸との間に生まれた長女の婿平賀朝政を、将軍の座に座らせようと、実朝の暗殺を企むんだ。時政が、絶対に陸にそそのかされたんでしょ？結果、時政は政子や弟の義時によって追放され、幕府の執権には義時がついた。さらば父上。実朝はその間ものんきに和歌を読んでいたのかしらね。そうなんだろうな。だが、そんなある日、実朝が鶴岡八幡宮で亡き兄の頼家の黒曜によって暗殺されてしまうんだ。さらば実朝って、何回さらばって言ったかしら。身内で殺し合いしすぎ。供養は暗殺するとき親の仇を討つと叫んだと言われている。いやいや、頼家を殺したのは実朝じゃないでしょうに。実朝に子供はいなかったの？いなかったな。あらら、完全に三代で終わってしまったわ。それ以降も北条氏による執権が鎌倉幕府の権力を握り9代まで続いた将軍は傀儡と化していた。さらに足利氏が源氏の嫡流を名乗るようになり、やがては高氏が倒幕。新しい武家政権を樹立する正当性を主張する大きな根拠となったんだ。室町幕府の誕生であるってことか。ここからはなぜ源氏が三代で滅んだしまったのか考えられているその理由を解説するぜ。簡単によろしく。義経の時に話した後継ぎの問題だ。ああ、言ってたね。頼朝には嫡男の頼家がいたんだ。頼家を後継にしたい頼朝にとっては、万が一義経が後継者として持ち上げられ、
源氏が二分子闘争に発展する可能性を排除したかったんじゃないかって考えられてるな。身内で争うなんてないでしょ。いや散々あったか。そうだな。頼朝より前の時代にも源氏内部で争いがあって、その二の舞にならないようしたって言われてるな。何があったの？頼朝の曽祖父にあたる義家は弟の義綱との争いの末、戦になろうとした。さらに弟の義満は義家の子と勢力争いをしたんだ。その時から身内で戦ってたのね。義家が亡くなると四男の義忠が後を継ぐが殺されてしまう。犯人は弟の義綱だ。ごめん名前が義義すぎて難しい。まだ義義は続くぜ。義忠の老いため義が追討するなど、身内争いをしている間に義家の嫡男義親を平氏が討ち、勢力を拡大していたんだ。ほら、周り見ないから、追い抜かれちゃうんだよ。さらにため義の子であり頼朝の父義朝は方言の乱でため義を討つが、源氏は勢力を低下させてしまう。その後の平治の乱では義朝が平の清盛に討たれてしまい、勢力をなくしてしまったんだ。それで頼朝が伊豆に流されたんだね。頼朝は源氏の過去の身内争いから学び、嫡流以外を排除しようとしたのかもしれない。それと、源氏を名乗って怒られた人がいただろ？兄弟ね。頼朝は自分の血統を他の源氏一族よりも特別なものと意識させていた。だから他の源氏一族に源を名乗ることを許さなかったんだ。それもどうなのって感じだけど、だがそうやって一族の序列を厳しくすることで、やはり将来の身内争いを断つことを意図したんじゃないかとも言われている。過去に学べって言うけど、やりすぎよね。そうだな。嫡流にこだわったのが裏目に出て、頼朝の死後は権力を握ろうとする北条氏に簡単に乗っ取られてしまった頼朝自身も、北条氏や御家人に暗殺されたんじゃないかって説があるからな。落馬の時にも言ってたわね。頼朝は義経を捜索する名目で全国に守護地頭を配置したんだ。守護は軍事や警察を、地頭は税の収集を目的とする役目だぜ。それが何か問題あるの？荘園から領領米を収集することができたんだけど、年貢を横取りしたりさらに土地を奪ったりしたんだ。職権乱用ね。御家人たちは幕府に訴えるんだけど、頼朝は譲歩してしまった挙句に耳を貸さなくなったんだ。御家人から嫌われたわね。そうだな。しかも頼朝は平の清盛と同じことをしようとして嫌われたんだ。何した？娘の大姫を後鳥羽上皇の妃にしようとしたんだ。うまくいけば源氏は天皇の外戚に、大姫の祖父時政の権威も増すと考えた。うまくいったの？いや、大姫が亡くなり実現しなかった。頼朝は諦めず自称妃にしようとするんだ。諦めが悪いわね。頼朝の貴族化戦略に北条氏を含む多くの御家人が不満を抱き、もはや邪魔な存在となってしまった。それで頼朝が北条氏に暗殺されたんじゃないかって説があるぜ。身内争いを排除しようとしたのに、結局は自分で巻き起こしていたんだね。そうだな。邪魔者を排除した挙句、自分たちが邪魔者として排除されてしまった。自滅って言ってもいいだろうな。残念ね。さて、これで源氏の将軍三代の滅亡について解説を終えるぜ。みんな仲良くってわけにはいかないのかしらね。誰しも権力が欲しいからな。今と違って殺して奪うのが当たり前だ。お手手繋いで一緒にってわけにはいかないだろうぜ。そうか、私たちもいずれはそうなるのかな？その発言は謀反と捉えるが、よし、戦争か？ごめんなさい。くっくっ、私の傀儡って気づいてないのね。ゆっくり霊夢と。ゆっくり魔理沙だぜ。あなたが転生したい戦国武将は誰？ってアンケートを取ったら、1位が上杉謙信で2位は真田幸村だったそうよ。どちらも人気がある武将だな。私はやっぱり幸村よね。どうして？なんかかっこいいっていうか、私って幸村の子孫なんじゃないかなって思うことがあるくらい私がかっこいい。意味がわからないな。幸村だって子孫がいるでしょ？それが私でもおかしくないでしょ？いやおかしいだろ。幸村はもちろん真田氏は現在でも存続している家系ではあるけどな。やっぱり全員かっこよくて、日の本一の強者なのかな。それじゃ今回は真田一族について解説をしよう。真田氏の始まりから現在に続くいくつかの家系を解説していくぜ。ゆっくりしていってね。真田氏の始祖については諸説ある。現在の長野県信濃国小佐方郡の武将雲野宗綱、もしくは宗綱の娘婿の真田頼政の子の行綱。彼が小佐方郡の真田郷を領地にし、真田荘にある松尾城に住み始めてから真田姓を名乗ったのが始まりだって説がある。東京が領地の私は東京霊夢って名乗っていいかしら？名乗るのは自由だが由来は恥ずかしいから言うなよ。それと1400年に起きた王東合戦において、信濃の小笠原氏と戦った東北の武将の中に真田の名前があるんだ。真田は当て字と思われるから、行綱が真田を名乗る前から真田氏がいたとも考えられているぜ。家系図をちゃんと作ってなかったの？おそらくあったんだろうけどな。
1541年に武田氏が信濃国へ侵攻を始め、佐知綱は雲野一族として参戦するが雲野平の戦いで敗北。信濃国から現在の群馬県神津家の国へ亡命して、上杉のりまさの家臣で神津家の国美濃は城主長野成政を頼ったんだ。この時に家系図などはなくしてしまったみたいだな。逃げるのにかさばって邪魔だもんね。その後、上杉の援助では武田に奪われた領地を取り戻せないと知ると、武田信玄に使い領地を取り戻したんだ。それがいつかどんな経緯なのかは諸説あるけども、少なくとも1549年頃までには信玄に使え、子供たちも共に武田氏家臣として活躍をする。子供も武田氏に使えたの？そうだな、長男の信綱、次男の政輝、三男の政幸は武田氏に使え、三人とも行綱と共に後世に語られる武田24将に数えられるほどだった。私だったら父親と同じ職場は勘弁だわ。怒られたりするのを見るのも見られるのもきついもん。ちなみに信忠という四男がいる。三男の政幸と生まれた年が同じということがあり、双子だったんじゃないかって話だ。彼も武田氏に仕えていたが、武田氏の命により甲斐の名門か角氏の養子になっている。もしも双子だったらどっちを養子にするかどうやって決めたんだろう。父と子は上杉信玄との戦い川中島の戦いにも出陣をするが、佐知綱が1567年に病気のため長男の信綱に家督を譲り引退をしたんだ。長男だから頑張らないとね。次男だったら我慢できないかもしれないし。炭治郎か。兄弟たちはその後も主要な戦に出陣をし、信綱は主に先鋒として活躍をした。1574年に行綱が62歳で亡くなり正式に信綱が家督を継ぐが、翌年に起きた織田徳川の連合軍と衝突した長篠の戦いで、次男の政輝と共に戦死してしまったんだ。だったら三男が真田家を背負っていくのかしら。それとも長男の子供？信綱には子供がいたが、信玄の後を継いだ勝頼が認めなかったみたいだぜ。だから政幸が真田氏の家督を継ぐこととなったぜ。この政幸だが、幼い頃に人質として送られてからずっと武田氏に仕えていた人物なんだ。武田氏のお気に入りだったのかしらね。当時三男の政幸は武田氏の分家無投資の養子になっていたが、真田氏に福祉し家督を継いだ。ちなみに政幸には長男の信幸や次男の信重など何人か子供がいて、この信重は雪村のことだぜ。真田雪村といえば大人気の武将よね。雪村についてはまた後で話をするな。政幸と子供らは再び親子で武田氏に仕えることとなるが、1582年に再び織田徳川連合軍と衝突をし武田氏が敗北し滅亡してしまうんだ。雇い主がいなくなって困っちゃったわね。そこで真田氏は織田氏に仕えることにするんだ。また自分に勝った相手に仕えたってことだね。そうだな。だがおかげで織田氏の支配となった真田の領地を守ることができた。ところが織田氏に仕えて間もなく信長が本能寺の変で撃たれてしまい、自分たちの領地が上杉氏とご奉行し、そして徳川家康の御社の争奪の場となってしまうんだ。明智の裏切りのせいで迷惑かぶったわ。その強者相手に政幸はどうしたの？戦う？逃げる？政幸は領地を守るために転々と主を変えることとなる。翌年の1583年には徳川の下で上田城を築城したと思ったら、次男の信重を人質にして上杉について徳川と戦ったりしたんだぜ。でも徳川に勝てるの？政幸は戦国時代きっての奇将と呼ばれているんだ。1585年に起きた第一次上田合戦では籠城戦で挑み、数々の罠でわずか2000の兵で徳川軍7000の兵を撃退したぜ。さすが雪村のお父さんだね。で、次は誰に使えるの？次に政幸が選んだのは信長亡き後、天下統一を成し遂げる豊臣秀吉だ。猿だったら扱いやすそうだわ。そうは言っても秀吉も転々と主を変える政幸のことを裏表ある裏切り者と評してたから警戒はされてたようだぜ。これだから勘の良い猿は嫌いだよ。豊臣氏に仕える時政幸は上杉に人質に送っていた信重をまた人質にし、裏切らない保証はしている。おかげで築城した上田の領地を安堵されてるぜ。コロコロ主を変えてうまいこと守り抜いてるわよね。で、次はいつ裏切るの？さすがに当時の日本で最大勢力の豊臣からよそにくら替えすることはなかったぜ。当分の間は豊臣政権下で家臣として働いていた。だが1598年に秀吉が死去すると1600年に関ヶ原の戦いが勃発するんだ。真田は東に着くの？それとも西？政幸はどちらが勝っても負けても良いように家族を東西に分けたんだ。自分と次男の信重は西軍に、長男の信幸を東軍に着かせたぜ。生き残るためとはいえ、家族で戦わないといけないのは悲しいわね。さて、雪村こと信重は当時33歳。ちなみに雪村って名前は生前に自ら名乗ったことはなく、後の世で書かれてた軍記物にその名で登場した架空の名称なんだぜ。そうだったのか、雪村の方がなんかかっこいいけどね。
信繁はさっき解説した通り正幸に人質として上杉や豊臣に送られていたせいか、実は武将としての活躍がほぼ記録がない。でも日本一の兵じゃないの？そう呼ばれているゆえんは後で出てくる信繁の最後の戦い、大阪夏の陣での活躍を称賛してのこと。初めての戦いは1585年に起きた第一次上田合戦って説があるが、特に活躍したって資料はなく、実戦には参加してないかもしれない。きっと最終兵器ってことでベンチを温めてたのよ。第二次上田合戦にも参戦したものの、ここでも目立った活躍はなかったようだ。ここぞって時に才能を発揮するためにベンチを温めてるのよ。1590年の秀吉が北条氏を征伐した小田原合戦で当時24歳ってちょっと遅めの年齢で初陣を飾ったとも、この関ヶ原の戦いが初陣だったとも言われているぜ。初めてが天下分け目の戦いってきついわね。さて、戦いの結果は知っての通り東軍の徳川方が勝利し、家族内で勝者と敗者に分かれてしまった。親子はどうなっちゃうの？正幸と信繁は処刑は免れたものの、高野山に幽閉されてしまうんだ。だが一方で勝者となった信幸は上田城とその領地を安堵された。お父さんの思惑通りに領地を守れたわね。そうは言っても高野山で暮らすことになった親子はかなり貧乏な生活を送ることになったそうだ。心身ともに疲れてしまったのか、正幸は病気にかかり65歳で亡くなってしまう。信繁はというと大阪の陣まで幽閉生活を送ったようだな。その間、仕事もなく貧乏だったから、大好きな焼酎の壺を兄に送りつけては酒をねだっていたって話があるぜ。ニートか。つまりは私と同じね。高野山に送られ14年経ち、ようやく信繁に活躍の場が与えられる。家康に政権を奪われた豊臣が浪人を募り戦いの準備を始めたんだ。求人募集があったわけか。そこで信繁は高野山を脱出し真田の求心やこの雪明を連れて大阪城に駆けつけた。ニートなのに子供がいたのか。打外戦での実績がない信繁。大阪冬の陣では5人衆に選ばれ軍事会議に参加し籠城に反対するが却下されてしまう。お父さん譲りの気約があったかもしれないのにね。でも人質とニート生活で人生を費やしてきたから何を言っても無駄かも。信繁が許されたのは大阪城の造営、いわゆる真田丸だ。大河ドラマのタイトルにもなったやつだね。そうだな、大阪城の弱点を防衛を目的に作られ、徳川軍の猛攻に唯一耐えた砦だそうだ。と言っても、真田丸が信繁の提案で作られたかどうかは定かじゃないんだけどな。そうだったのか。でも日本一の兵らしい戦いっぷりは見せてくれたんでしょ？そうだぜ、大阪夏の陣では圧倒的な軍を率いる徳川本陣に二度も突入をし、家康を危機に追い詰めたんだ。一時は家康に自害を覚悟させるほどだったんだぜ。やるわね。だが結局は兵力差に負け、信繁は親子ともども討ち取られてしまった。それじゃその後の真田氏は？まずは関ヶ原の戦いで東軍に味方し上田城と領地を安堵された正幸の長男信幸。徳川幕府の大名として上田城主や松代藩主を務めたんだ。その後、次男に家督を継がせ93歳っていう当時にしては長生きをし1658年に亡くなった。次男がってことは長男は先に亡くなってたわけね。そういうことだ。ちなみに次男の信政は長生きした父親に先立って亡くなっていて、家督を継いだのは当時2歳だった信政の六男幸道だ。2歳でしかも六男って他の兄弟には継がせなかった理由があったのかしらね。きっと何か事情があったんだろうぜ。若くして当主となった幸道は松代藩主も70年間務めることになる。70年間も働きたくないわ。その藩主時代、1717年に二度も城下町に大火事が発生したんだ。城も全焼してしまい藩の財政は困窮していく。次の代で持ち直してくれるかしら？幸道が71歳で亡くなると後を継いだのは、幸道の兄の息子の信広だ。持ち直すどころか困窮は悪化し、電柱で使う灯火の油にも困るくらい厳しいものとなっていた。とりあえずみんなポテチ禁止ね。信広の藩主期間は短くわずか10年で終わり、後を継いだのは次男の信康。これで芯がつく人物は何人目かしら？後で自分で数えてくれ。1742年に財政が一向に回復しない松代藩を今度は洪水が襲う。ポテチですら我慢してるのにもうお金ないです。そこで江戸幕府から1万両を借りて復旧に着手した。借りたお金は返さないとでしょ？そうだな、信康は財政を立て直すために改革を企てた。当時、故障だった原八郎五郎を家老に登用し改革に当たらせたんだ。八郎なのか五郎なのかよくわからないけども、うまくいったかしら？残念ながら失敗した。家臣の給料の半分を藩が借り上げたり、領民から納められる年貢の翌年とさらにその翌年分を前倒しで納めさせたりと、かなり無茶をしたんだ。いや、それみんな怒るでしょ。その通りで、1744年には足軽のストライキが発生。
過労を罷免し新たなものを召し抱え改革に臨ませるが、1751年には百姓一揆が発生してしまったんだ。失敗が続いちゃってるわね。戦国時代きっての智将の子孫とは思えないわ。さらには同年に地震の被害に遭い、ますます財政が悪化していく。信康が亡くなると後を継いだのは長男の幸広だ。今度は雪が出てきたわね。幸広が藩主になった頃、もはや生活費にも困り破綻寸前だったそうだ。そこで幸広は財政改革をするために恩田民親を東洋史改革に当たらせる。ちょっと、その流れさっきも見たわよ。そうだな、だが今回は成功した。これまでの改革とは違って民親は藩の重心はもちろんのこと、百姓とも対話をし不平不満を聞きながら民衆の理解を得たんだぜ。2年分の年貢だぜやこらって感じじゃなかったわけね。こうしてなされた改革によって財政が多少は持ち直したんだぜ。あくまで多少はか。まだポテチは禁止だね。以後、雪高、雪面、雪のり、雪元と引き継がれた時に江戸幕府が崩壊。明治時代に入ると当初は子爵を除されたものの、戊辰戦争での戦功が侵爵され伯爵の地位を得ている。現在でも真田氏は続いてるわけね。今は何をしてる人なのかしら？現在の真田氏の当主は慶応義塾大学の教授だそうだぜ。真田幸村の方の子孫はいないの？長男の幸政は幸村こと信繁と共に大阪夏の陣で戦死しているが、実は生きていたって説もある。出た、生存説。鹿児島まで逃げた後に肘半木の下家にかくまわれたって伝承があるそうだぜ。もしかするとその違いまでも引き継がれている可能性もあるな。それが私だ。さらに次男もいたが3歳に満たない時、石投げで遊んでる時に石がぶつかって亡くなったとされていた。かわいそうに。だが実は生きていて大阪夏の陣の後に伊達家重臣の片倉家に引き取られたそうだ。それは生存説的なやつじゃなくて？実際に生きていたんだ。その後は伊達家の家臣となり真田四郎兵衛森信を名乗る。雪村の子供だってバレたら大変じゃないの？ああ、一時は逆賊の子供だって幕府から質問状が届いたらしい。この時にさっき言った次男は石にぶつかって亡くなった。森信は初代真田氏の雪綱の四男信忠の孫だって申し開きをしおとがめなしだ。森信の子孫は現在でも続いている。ああ、信忠って最初に言ってた双子で養子に出された人のことか。三男の雪信も同じく素性を隠すために嘘をつき、三好姓を名乗っていた。彼の子孫も現代に続いている。実は信繁自身が生きていたって説があって、四国に逃げ落ちた後、地元の農民との間に子を受け、その子孫は現在でも存続しているとか。でも各地に信繁生存伝説が残ってるってオチなんでしょ？そうなんだ、鹿児島や和歌山県などにその伝承が残っているぜ。まあ、本当に生き延びたのかもわからないから子孫かどうか信憑性は低いな。さて、これで真田氏の解説を終えるぜ。領地を守るために財政を立て直すために色々あったけど、なんだかんだで現在まで存続してるってすごいわね。今では海外でも活躍しているかっこいい役者さんもいるしね。真田博之さんは関係ない。そうだったの、てっきり私と血が繋がった親戚だと思ってた。いや、誰一人血が繋がっていないだろ。ゆっくり霊夢と。ゆっくり魔理沙だぜ。失敗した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 。どうした？カップ焼きそばにお湯を入れる前にソースを入れてしまった。深刻な顔してるから何かと思えば大したことじゃないな。そうよね、湯切りした後に冷蔵庫のウスターソースかければ挽回できたの。でも湯切りの途中でシンクがボコンってなったのに驚いて麺が全部こぼれた。もう私ダメだ。そうへこむな。歴史を振り返れば、もっと大きなしくじりをした人はたくさんいる。例えば、豊臣秀吉だ。秀吉は一代で天下統一を成し遂げた成功者の面と、逆に秀吉が原因で政権も一族も滅んでしまった失政者としての面もあるんだ。どういうこと？それじゃ今回は秀吉が犯したしくじりについて解説をするぜ。ゆっくりしていってね。まずは秀吉の生涯をざっと紹介しよう。1536年、現在の愛知県尾張にて農民の子として生まれた秀吉。当時の名前は木下藤吉郎だ。武士を志放浪した後、1554年頃から織田信長に仕え始めた。農民の子供だったら他の武将よりスタート地点にハンデがあっただろうね。それでも緩まぬ努力と己の才覚により異常なスピードでのし上がっていく。秀吉が最初に挙げた大きな功績は、1566年には美濃の斎藤辰興を、打つためにたったの一夜で築城したとされる須の又の一夜城だ。信長はこの城を拠点に美濃を攻略し、秀吉の出世の道が開けたと言われているぜ。本当にお城を一夜で築けるのかしらね。そこから朝倉氏や浅井氏との戦でも信長軍として戦い大きな功績を立て、羽柴秀吉を名乗るようになる。1573年には現在の滋賀県にある長浜城の城主になったぜ。どんどん出世していくわね。
その後、信長が天下統一を成し遂げるための中国攻めを命じられ総大将に抜擢された。中国攻めの拠点として手に入れた姫路城を足がかりに、5年にわたり徐々に信長の勢力図を広げていったんだ。だけどそろそろよね？奴の裏切りは、秀吉が強敵毛利軍との決着がつかぬまま、本能寺の変により信長が死去。不報を受け取った秀吉は速やかに毛利と和睦を結び、急ぎ京都へ軍を戻す。大軍勢を率いながらも、たったの10日間で京都まで戻った中国大返しは有名だな。休む暇なく戻ったんでしょうね。京都に戻った秀吉は、山崎の戦いで主君の仇明智光秀を討つと、信長の後継者として名を挙げたんだ。仇討ちってよりも、自分が天下人になるためか。1585年に織田家の家督争いで対立した徳川家康と小牧長久手の戦いで衝突し敗北するが、家康を臣従させる。その翌年に第106代扇町天皇より豊臣姓をもらい、太政大臣に就任した。豊臣秀吉の完成だね。1590年には北条氏を小田原征伐にて打ち倒すと、信長でも成し遂げられなかった天下統一を果たしたんだ。一気に上り詰めたわね。その後は秀吉の目は大陸に向き朝鮮出兵が行われたが、その途中で秀吉は病気にかかってしまう。もはや自分に先はないと覚悟した秀吉は豊臣家を家康に託し、62歳でこの世を去った。農民から始まってどんどん上を目指して、てっぺんまで上り詰めたら今度は国外って、野望が尽きない人生だったわね。秀吉の人生をざっと紹介したが、秀吉といえばってエピソードがあるよな。猿とかハゲネズミって呼ばれたこと？そっちじゃなくて、信長のわらじにまつわる秀吉の人柄がわかるエピソードだ。秀吉が信長に仕えてまで間もないある雪の夜、信長がわらじを履くと暖かく、秀吉にその理由を聞くと、懐で温めていたからだという。気の利いたことをする秀吉を信長は気に入り、重宝するようになったって話だ。雪が降っていたなら秀吉も寒かったでしょうにね。このエピソードからわかるのは秀吉が心をつかむのが上手い人たらしってこと。元の性格もあるんだろうが、農民の出で家柄も人脈もない秀吉は、相手の心をつかみ味方にしたことが、異例なスピード出生の要因でもあり、天下人になり得た要因でもある。その点、信長は敵味方問わず恐怖で支配するって方針だったから、無役だよな。人の心をつかむが得意って、私みたいね。他にもこんなエピソードがある。信長亡き後、家康を臣従させようと、秀吉は妹の朝日姫を嫁がせたんだ。しかも既婚者の朝日姫を離婚させてまでだぜ。そっちの気持ちは無視するんかい。さらに家康が望んだわけでもないのに、実の母親まで人質として送りつけたんだ。そこまでされたら家康も首を縦に振らないわけにはいかない。いらないから返すってわけにもいかないだろうしね。秀吉は妹と母ではまだ足らないと思ったのか、会見の前日に弟の秀長の邸宅に滞在中の家康をアポなしで単身訪問した。秀吉は家康を前にし頭を下げてこう言ったんだ。あなたは信長様の盟友だったが、私は信長様の家来だった。筋を言えばあなたの方が上なのは私も認めている。だが戦乱の世を収めるためにあなたが、人肌脱いでくれることが必要不可欠なのです。こうして下手に出ながらも、家康との主従関係を成立させたんだ。そこまで言われたら、使えてやってもいいかってなるわね。秀吉は天下統一後も、家臣の心を握り組織を構築していった。やはり農民の出だから、後ろ盾や家の意向で家臣を従わせることはできない。それじゃどうするの？秀吉は家臣の失敗を責めず許すことで心をつかんだってエピソードがある。小牧長久手の戦いで秀吉の水軍を指揮していた久木義隆は家康軍の猛攻に相撃退されてしまった。普通なら怒られるのかしら？詫びる義隆に対し秀吉はこう言った。あの状況から生き延びたのが、何よりの手柄だってな。惚れてまうやろ。これに感動したか隆は生涯秀吉に尽くしたそうだ。でもお言葉だけじゃ心はつかめないでしょ？やっぱり褒美がないと。家臣を従わせるのに最も効果のあるのは褒美だよな。織田家の家督争いで秀吉が柴田勝家を打ち倒した。賤ヶ岳の戦いで大きく功績を挙げた武将がいた。彼らは賤ヶ岳の七本槍と呼ばれ、この戦いの結果だけで、それぞれ数千石の禄を与えられ、一夜にして大名となったんだ。それだけ大事な戦だったんでしょうね。勝利した秀吉にとって信長が築いた権力を継ぎ、天下人への道を開く初戦なんだ。だから今後のために秀吉は大盤振る舞いの褒美を与え忠誠を誓わせる必要があった。秀吉に仕えれば美味しい思いができるって、周りに知らしめる効果もあるもんね。それと禄だけじゃなく、秀吉は豆に感情を書いたとも言われている。感情は感謝状みたいなもの？戦での活躍を褒めたたえる文書だな。家臣団が集まり軍議を行う時の席順は、
主君からもらった感情の枚数で決まり、神座の家臣から発言するしきたりがあるから、感情は家臣にとって大事なものなんだ。神座にいると偉そうで気持ち良いのかしら？それもあるけど、神座にいれば我先に、次の戦の先陣に立候補できるんだ。先陣に立てば手柄も上げやすくなり、その分の褒美ももらえるよな。だったらまず感情をもらうために頑張らないとね。この感情は通常は右筆って文書作成を役目とする者が書くんだけど、秀吉は自分で書くことが多かったそうなんだ。そもそももらって嬉しいのに、主君の手書きとかもっとありがたいわね。そうだよな、秀吉は大くじには何百枚もある感情を書いて、ねぎらいながら家臣に渡すんだ。こんなことされたら、家臣は命を懸けてこの人に仕えようって思うぜ。さすが人たらしだね。ああ、計算だったのかわからないが、どちらにせよ秀吉には人がどうすれば喜ぶかって察する能力に長けていたんだろうな。こうして敵も味方も心をつかみ勢力を拡大、天下人になった。今のところしくじりがないんだけど？これからだぜ。天下を統一した秀吉はその後、文禄慶長の役と呼ばれる朝鮮出兵をするんだ。1592年に始まり途中で休戦を挟む5年間に及ぶこの戦いは、秀吉の死によって終了する。どうしてわざわざ海を渡って戦いに？理由はわかっていないが、一説によると家臣に褒美の土地を与えるためだと言われている。戦国時代、武将は敵の土地を戦で奪い、家臣に褒美として与えていた。だが秀吉は天下を統一してしまい、戦う敵も奪う土地もなくなってしまったんだ。さっきは家臣が一夜で大名になるくらいの褒美を与えていたのに、それがなくなっちゃったのか。それじゃ家臣がついてこないわよね。ああ、そこで秀吉は大陸に目を向けたと言われているが、戦の途中で終了したために褒美はないし、5年間で家臣たちは経済的に疲弊してるしで、不満が爆発寸前だった。しかも、海を渡り戦った家臣と、国内にいた家臣とで分裂、結局は後を託された家康が天下を取りに動き、豊臣政権は滅亡した。つまりは秀吉が死んじゃったことが原因？そういうことだよな。秀吉が亡くなり、それまで人たらし秀吉に心をつかまれていた家臣は豊臣家に仕える動機はなくなってしまった。さらに褒美もないとなると、豊臣家を見限る家臣が多かった。心も利害も秀吉ありきだったんだね。でも子供はどうだったの？心をつかむ特技は遺伝しなかったの？秀吉の血を継ぐ子は3人いたが、残念ながら天下人を告げる者はいなかったぜ。そもそも3人って当時にしては少なくない？一説によると幼少期におたふく風邪にかかってしまい、子種がなくなってしまったそうだぜ。それでも生まれた最初の子は石松丸。秀吉の初めての子だが、幼くして亡くなった。かわいそうに。続いて生まれたのは53歳の秀吉と側室の淀殿との間の子の鶴松だ。当時ではかなりの高齢で生まれた子に喜んだらしく、後継者にするつもりだった。だがまたもや幼い頃に亡くなってしまう。悲しいことが続くわね。3番目の子は57歳の時にまた淀殿との間に生まれた秀頼だ。喜んだでしょうね。だろうな、だが鶴松も秀頼も秀吉の子じゃないって噂があったそうだぜ。子種がないって言われるし高齢だし、変な噂も流れてもおかしくないわね。秀吉の耳に入らなければいいんだけど、問題になるだろうな。だがもっと大きい問題は秀頼が生まれた時、すでに秀吉は甥の秀次を養子に取り、関白の座を譲ってしまっていたんだ。せっかくなら実子、じゃないかもしれないけど、秀頼に継いでほしいわよね。だから秀頼は三代目の関白として考えていたようなんだが、秀次に謀反の疑いが浮上したんだ。高野山に追放された秀次は一族ともども自害し、秀頼が後継になった。本当に謀反する気持ちがあったのかしらね。秀吉は亡くなる前に家康を筆頭とする五大老に秀頼を託すがこれがまずかった。関ヶ原の戦いの後、勝利し天下人となった家康に所領を減らされた豊臣家は諸大名レベルにまで転落した。豊臣家じゃなくて、家康は秀吉に仕えていたってことなのかな。その後、家康と豊臣家の溝は広がり、大阪の陣が勃発。全国から豊臣家に組みするために浪人が集まったが徳川の軍勢にはかなわず、1615年に秀頼は大阪城で自害をしたんだ。ってことは、秀吉の血は途絶えちゃったの？秀頼にも子が3人いたぜ。側室との間に生まれた国松は大阪の陣で大阪城が落とされる直前に脱出したが、徳川軍に捕まり斬死された。逃げ切れなかったか。天秀にって娘もいて、同じく大阪城から脱出している。だが国松とは違い、出家することを条件に処刑は免れ仏門に入ったから子供はなかった。もう一人は？グエンっていう浄土宗の僧だ。臨終の間際に自分は国松の弟だって言い残したそうだぜ。本当かどうかわからないが、出家してるからどちらにせよ子はいないだろうな。つまり、秀吉の血は孫の代で完全に途絶えてしまっている。それじゃ豊臣家はここで滅んじゃったのね。
いや、豊臣家って言うならば、秀吉の正室ねねの兄の木の下家定一族が豊臣を名乗っていたぜ。義理のお兄ちゃんか。でも大阪の陣では無事だったの？ところが戦いは徳川につき家を存続させ、廃藩置県まで存続していたようだ。その他、秀吉の姉の血は大正天皇の皇后に続くなど、豊臣の血脈は現在でも続いているぜ。ってことは今の天皇にも豊臣の血が流れているってことか。最後に天下人秀吉の政権が滅び、一族が滅亡した理由をまとめよう。まず、天下統一したゆえに、豊臣家と家臣の忠誠心をつなぎ止める褒美がなくなった。それと秀吉が亡くなったゆえに、秀吉に忠誠を誓っていた家臣が離れていった。子供が少なかった上に、たった一人の子供を赤の他人の家康に託したのも誤算だったわよね。そうだな、豊臣政権も秀吉の血も終わる原因になったよな。家康じゃなくて秀次が秀頼を支えていれば変わってたかもしれないわ。天下を取るって成功も滅亡って失敗も秀吉が由来してるのは皮肉ね。さて、これにて豊臣秀吉が犯したしくじりの解説は以上だ。どうだ？偉人のしくじりを聞いて少しは気持ちはマシになったか？私、秀吉みたく天下取ってない、ただしくじっただけ。もう、私、ダメだ。いいじゃないか、秀吉と違って、自分以外滅ぼすものはないんだから。それはそれで悲しいわね。それじゃ、ご視聴ありがとうございました。ゆっくり霊夢と、ゆっくり魔理沙だぜ。本能寺の変はやっぱり戦国時代最大のミステリーよね。そうだよな。未だにいろんな憶測が出てて、それを追うだけでも面白いよな。そういえば首謀者側の明智光秀って、結局天下を取らずに亡くなったのよね。三日天下っていうくらいだし、死因もいろいろ言われているけどな。え、それもはっきりしてないのか。じゃあ、明智光秀の奥さんや子供はどうなったの？やっぱり処刑されたの？そうとも限らないぜ。でも悲惨な運命をたどった人ばかりではあるな。それじゃあ今日は残酷すぎる運命、明智一族の末路について紹介しよう。それじゃあゆっくりしていってね。本能寺の変と光秀の最後。明智光秀は、本能寺の変の首謀者としてよく知られている。天正10年6月2日の早朝、光秀は軍勢を率い本能寺を襲撃した。少ないとも周りと本能寺に宿泊していた織田信長は抗いきれずに自刃。天下平定を目前にしていた信長を討ち、天下の情勢は光秀有利に傾くかに思われた。ここで一気に光秀が勢力図のトップに躍り出たんだものね。しかし、光秀は信仰の深かった有力武将たちの味方を得られず、目論見が大きく外れる。そんな中、中国地方で毛利氏と対峙していた豊臣秀吉が、毛利と急遽和睦を結び、信長の弔い合戦を挑むため、大軍を率い京都に引き返してきた。これが中国大返しだな。とんでもないスピードで秀吉が帰ってきたのよね。こうして天正10年6月13日、光秀は秀吉と山崎で激突する。しかし、秀吉軍約4万人に対し、光秀軍は約1万数千人余り。頼りにしていた武将たちからの援軍を得られず兵数で圧倒的に劣っていた上に、秀吉の軍勢が想像以上に早く中国地方から引き返してきたため、光秀はあえなく敗北した。秀吉にとっては仇討ちでもあるし、自分がトップに立つチャンスよね。光秀の軍勢は撤退を始め、光秀は自身の居城である坂本城を目指した。しかし敗走する光秀はその道中、現在の伏見区小栗あたりの山中で、落ち武者狩りに襲撃された。落ち武者狩りってことは、相手は農民とか下級武士だったんでしょうね。竹槍か、または錆びた槍で腰のあたりを突き刺され重傷を負い、その傷が元でそのまま亡くなったとも、逃げることが不可能と判断し自害したとも言われている。自害説と負傷による鹿で分かれているのね。解釈は共に敗走していた明智家の重臣溝重友が務めた。そして、光秀の首は近くの竹藪の溝に隠したと伝わる。しかし後に首は発見され、晒し首となった。でもよく生存説が囁かれるわよね。光秀は本能寺の変後に山崎の戦いで敗れ、その敗走中に落ち武者狩りに襲われなくなった。一方で、光秀は山崎の戦い後も生きていたとする生存伝説も残されている。その代表が、徳川家康の側近だった僧侶南光坊天海が、生き延びた光秀と同一人物なのではないかとも言われている。これ面白い説よねー。この説が出たのはいろいろ理由があるが、家康が祀られている日光に明智平という地があり、その地名は天海が名付けたとされている。天海のお墓が、光秀の居城であった坂本城の近くにある、などが根拠となっている。本当かどうかはわからないけど、そういう話が伝わったり、現在でも語り継がれているのは面白いわねー。じゃあ次は光秀の妻子がその後どうなったのかを見ていこう。実はこれも真偽が分かれていてよくわからないんだ。どういうこと？後に秀吉のおとぎ衆大村優子によって書かれたこれ等大時期には、光秀の妻子の最後は、
坂本城で光秀の死の報を聞いた娘婿の秀光は、光秀の妻子及び自身の妻子を刺し殺し、その後城に火をかけて自害したと記されている。悲しい話ね。一方、信長と親交があった宣教師のルイス・フロイスも著書日本史の中でこの件に触れていた。内容を要約すると、秀吉の軍が坂本城に到着した頃には城内の多数の者が逃れた後で、残っていた親族のうち婦女子は秀光によって殺害された。秀光は火を放って切腹して自害した。ふんふん、その時明智の男子にしも亡くなっていて、二名ともヨーロッパの王子を思わせるような上品な子供たち。長男は13歳であった。と残されている。光秀の実子は女子と男子二名が坂本城で亡くなった、ということね。さすが智将と言われた光秀の子だけあって、賢そうだったっていうのは切ないわ。なんとなく二つの証言を見ていくと共通していく部分があるんだが、子供の数や名前などがはっきりとわからない。そうよね。戦国武将の子供で、名前がわからないっていうのも変な話よね。さらに細かく見ると、光秀の子孫にはそもそも謎が多いことがわかる。ここからはさらに細かく光秀の子孫のその後について見ていこう。光秀の母おまき。光秀の母はおまきという女性とされているが、生前における活躍は全く資料に残されておらず、言ってしまえば実在したかどうかさえ不明だ。そんなことある？一応、出自を確認できる資料としては、江戸時代後期から編纂が行われた俗文書類中に収録されている明智系図がある。ここで、おまきの方は若狭の国の守護若狭武田氏の一族出身であると記され、彼女の兄にあたる人物が武田義澄だった。若狭武田氏っていうのは、武田信玄の甲斐武田氏の分家ね。もし本当に光秀の母が若狭武田氏の出身であれば、光秀も名家の一族だったってことになるんじゃない？ところが、この明智系図という資料には、明らかに不審な点がいくつも存在する。例えばこの資料によると、光秀の出身年は享禄元年、つまり1528年とされているんだが、おまきの方の兄、つまり光秀の叔父にあたる武田義澄の出身年は1526年になっている。それだと光秀の後におまきが生まれたことになっちゃうわねー。もちろんそもそも武田義澄の出身年が間違っている可能性だってあるが、それはそれでおまきの実在を裏付ける証拠がなくなってしまうわけだ。要はおまきの方が光秀の母であるということを証明できないのか。光秀の母に関して唯一と言っていい逸話が、八上城攻めの際に貼り付けとなったエピソードだ。これが記されているのが、遠山信春が書いた軍記物創建記だな。なんて書かれているの？光秀の丹波攻略は5年以上かかった。その大仕事の最初と最後に関わっているのが八上城を本拠地とする旗野秀春だ。当初、旗野秀春は光秀の軍の一員として動いていた。それが黒井城攻めに際して突如裏切ったため、光秀は敗走することになってしまう。かなり厄介な存在だったわけね。それが丹波攻略も終盤になり、天正7年5月18日に八上城攻めで再び旗野氏と対峙した。またもや旗野秀春らの二兄弟の激しい抵抗により戦は長引く。そこで光秀は和議を申し入れ、信長に従うのであれば本領と地位は安堵しよう。その証として母を差し出そうと、光秀の母おまきが八上城へ送られた。母親を人質にしたってことか。それと入れ替わるようにして、旗野兄弟は和議のために光秀によって安土へ送られたが、信長は約束を破って旗野三兄弟を貼り付けにしてしまう。これを知った八上城の旗野の家臣らは激怒し、人質のおまきを貼り付けにして殺害。光秀はこの件の復讐のため数年後に本能寺の変を起こしたのだ、というのが創建記の内容だ。あ、これなら光秀が信長に恨みを持った理由もわかるから、いい説なんじゃないの？一方、同じ内容が記された江戸時代中期の逸話集定山記談には、母を人質に差し出したのは光秀の謀略であったと書かれている。謀略ってことは、母親が処刑されるのはわかっていたってことか。よく知られる常識人で愛妻家という光秀のイメージからは想像できないわね。創建記の逸話は、この母の死を本能寺の変の動機として結論付けている。おまきが人質になっていると知りつつ、信長が旗野三兄弟を処刑したというなら恨みに思われても仕方ないように思われるが、そもそもおまきが貼り付けになったという逸話は史実なのかがわかってない。どういうこと？母を見殺しにされた恨みで光秀が謀反を起こしたっていう説を否定する根拠が、本能寺の変の日付だ。本能寺の変は天正10年6月2日の未明頃、実は光秀の母が貼り付けになった日も同じ6月2日だったと言われている。じゃあ本能寺は関係なくなるわね。しかし、信長後期には旗野三兄弟が安土に護送されて処刑されたのは6月4日だと記されている。光秀の母おまきが処刑されるのは旗野三兄弟の処刑が八上城に知らされてからのはずだから、おまきの死は6月4日以降となる。命日とも関係ない時期になっちゃうわね。
信長後期の内容に触れたが、そもそも光秀の母の話は信長後期には何も書かれておらず、前後の記事にも記述はない。むしろ、信長後期の記述から見えてくるのは、人質の差し出しなど不要だったのではないか、ということだ。そもそも人質を出したっていう事実はなかったってこと？矢上城で籠城する兵の中には、すでに餓死するようなものもおり、最初はその辺に生えている草木を食べて上をしのぎ、後には牛馬を食べ、耐えきれなくなると計画もなく無理やり出撃し、明智軍はそれをことごとく切り捨てた、という記録が残っている。それじゃあ旗野が白旗をあげるのは時間の問題ね。そうだ。光秀があえて母を人質に差し出す必要などなくなってしまう。これは後世に伝えていくうちに、脚色されたものなんじゃないかというのが最近の説だ。じゃあ創建記の方は？創建記のエピソードは面白いものではあるが、創建記自体の成立は江戸時代に入ってからだから歴史書としては信憑性がない。これを本能寺の変の動機と考える研究者はいないそうだ。なんだ？せっかく戦国最大のミステリーを解決する糸口が見つかったかと思ったのに、なかなか真相にたどり着けないから、未だに盛り上がっているんだぜ。さて、光秀には妻ひろ子との間に三男四女があったと書かれているが、実際には三男三女を資料上で確認できる。他にも光秀には子供がいるようだが、系図等の記載だけしかない。子供の数や名前がはっきりとわからないって言ってたものね。そうだ。わからないことだらけが続くが、次は光秀の妻について紹介しよう。光秀の妻ひろ子。ひろ子が生まれたのは享禄3年説と天文3年説がある。このため、おおよそ1530年代の前半に誕生したと考えられている。すでにわからないわけね。出自は妻木氏とされている。妻木家は、明智家と同様に美濃の国守護を務めた時氏にルーツを持つ一族で、彼女の父親については二人の人物が候補として挙がっている。時氏なら明智家とも近いから、それは納得ね。彼女の名前は妻木ひろ子または明智ひろ子として知られているが、この表記はひろ子の生前に用いられていたものではない。ん？じゃあなんて呼ばれていたの？そもそも戦国時代は、現代流に名字プラス名前で人物名を表現するスタイルは男性に限られていて、当時の女性は〇〇殿の〇〇の方〇〇姫といった名称が付けられていた。ああ、平安時代の女の人と同じね。正式じゃなくて、みんなニックネームみたいなもので呼ばれてたのよね。ひろ子が光秀といつ結婚したのかは分かっていない。しかし、戦国期の慣例に照らし合わせれば、10代のうちには夫婦の関係にあったと推測できるから、1540年から1550年あたりでないかと考えられる。そうよね。昔は結婚が早かったから。伝説によれば、ひろ子は美しい女性であったにもかかわらず、婚姻前に疱瘡、つまり天然痘を患ってしまい、顔に跡が残ってしまったとされている。当時は天然痘は一般的な病気だったのよね。伊達政宗も天然痘によって視力を失っているし、こうして顔に跡が残ったひろ子と光秀の婚姻は前途が危ぶまれたが、光秀は彼女の後を追い返さず妻にしたと伝わっている。光秀、素敵。ひろ子の出自は光秀にとって同郷の妻木家であったため、外見だけでなく内面的な魅力を光秀が大いに理解していた可能性はあるだろうな。小さな頃から人柄とかを知ってたから、顔の美醜を気にしなかったのかもね。また、光秀が攻められた際に身重であったひろ子を背負って越前へと逃げ延びたという逸話や、諸国を放浪する光秀を支えるべく自身の髪を打って夫を経済的に支えていたという逸話も残されている。とっても仲のいい夫婦だったのね。また光秀のイメージが良くなったわ。結婚後、光秀の名前が世に出るのは、足利義昭を報じて京都に上洛した1568年だ。この時光秀は義昭の家臣であり、細川藤孝と共に信長と知り合う機会を得て、その後、義昭と信長の取り次ぎ役をこなしていくうちに織田家になびいていくようになった。幕府と朝廷の橋渡し役ね。そして1571年の比叡山延暦寺の焼き討ちで大活躍した光秀は、近江坂本に信長から領地を与えられた。当然、ひろ子も共に移り住んだことだろう。じゃあこの頃に織田家の家臣になったのかしら？明確ではないが、光秀が正式に織田家の家臣になったのはこの頃だろうな。当初は蜜月だった義昭と信長の仲が徐々に嫌悪ムードとなり、この71年から73年頃には義昭が全国の諸将へ向けて織田信長を討て、という命令を出している。そうか。信長と義昭の仲が悪いってことは、光秀はどちらかにはついているはずね。そして1573年に牧島城の戦いがあり、信長は京都から義昭を追い出した。この以前から光秀が信長の元で働いていたのは間違いなさそうだが、この戦いで足利から織田へと移ったんじゃないかな。そうね。義昭についていたのなら、光秀の活躍はここで終わっているはずだものね。
ちなみに、1568年以前の光秀は、斎藤道三の側にいたとも伝えられている。道三が長良川の戦いで息子の斎藤義達に敗北すると、光秀も斎藤家から越前へ逃れることになり、そこで細川藤孝と親しくなったと言われている。こう見るとつくづく光秀も主人がコロコロ変わって大変だったわねー。広子を深く愛していた光秀は側室を設けなかったとも伝わっている。しかし、注目しなければならないのは、上記のエピソードはどれも軍記物や二次資料が出典で、創作の可能性が高いという点だ。まあ後世の作品とかだと、どうしても話を盛ることがあるものねー。そもそも出自や故障さえはっきりしていない広子だから、逸話だけが一人歩きしているのも不自然ではある。さらに、一途な愛を貫いたとされる光秀の女性関係だが、それを否定する可能性を示す資料もあるんだぜ。え、そうなの？当時の供養吉田兼美が記した兼美狂記を見てみよう。これによれば、天正4年に、光秀は大阪を攻めている陣中で病にかかる。筆者の吉田兼美は寝食にもついていたので、彼が病気治癒の祈祷を担当した。寝食だから、そういう仕事もしてたのか。病はかなり重度とされていたが、祈祷の甲斐あってか、無事解放に向かう。そしてその同年には広子も病に倒れたと伝わっている。ええ、広子と光秀は仲のいい夫婦だったんだから、看病してる時に病気がうつったってことはないの？他の資料とこの記載に関連する内容を付き合わせていくと、実は、明智光秀には、二人以上の妻や側室がいたのではないか？と考えられる部分もある。どうして？西行寺の過去帳に天正4年11月7日に明智光秀室妻死去という記載がある。しかし兼美狂記では同年10月24日の時点で病気が解放に向かっていることが書かれているんだ。じゃあ広子は10月に病気が治ったけど、それが11月に病状が急変して死亡したってことになるんじゃないの？しかし兼美狂記では10月の時点で広子の病状を詳細に書き残しておきながら、11月の死については一切触れてないんだ。それはちょっと不自然ね。病状が急変して亡くなってしまうことも、当時では珍しいことではないだろう。だがそれぞれの表記が、もしも、二人以上の別の女性を指し示していたらどうだ？光秀に側室がいた可能性が出てくるってことね。広子の死期についての矛盾も、光秀に側室が存在したと考えると解決できる。二人の妻を想定すれば死期が二つあることも説明ができるし、出自の不明瞭さにも納得がいく。なるほど。そして、この二人の妻説を裏付ける、もう一つの根拠がある。それは光秀の子として知られる人物たちの母親がはっきりとは分かっていないという点だ。ああ、そういえば子供の数とかや名前がはっきり分かってないんだったわね。光秀と広子の間に生まれた三男四女が確実に広子の子であるという根拠はない。そうなると光秀が側室や前妻をめとっていた可能性もあるし、理論上は複数の妻を迎えていても矛盾が生じない。それどころか、広子に関する矛盾も解決できちゃうわけか。でもせっかく愛妻家のイメージで株が上がってたのにな。この説に関しても明確な根拠は存在しないから、残念ながら真相を解明することは困難だろうな。結局、広子はいつ生まれたのか、いつ結婚したのか、いつ亡くなったのか全部はっきりしないってことね。光秀の息子明智光義。明智光義は広子と光秀の間の子供と伝わっている。だが青年などの詳細なことは分かっておらず、光義が歴史の表舞台に立つのは天正6年に光秀が丹波の国で亀山城を追記中のことだ。息子も記録が残ってないのね。また、天正10年の5月に、光秀が山城の国愛宕山御坊の一つである伊徳院で読んだ連歌で、光義は歌の結びの句である結句を読んだとされている。しかし、偉人の記録はなく光義自身の特に目立った行動はないな。歌会に参加してるくらいだから、父譲りの才覚はあったのかもね。ルイス・フロイスは光義のことを欧州貴族のように優美な人物と評価しているから、光義が光秀よりしっかり教育を受けていることはわかるな。そんなに褒めるっていうことは、容姿端麗だったのかもね。天正10年の6月に本能寺の変が起こる。光秀は実質的に天下を取ったことになるが、細川忠興に送った手紙には、天下を取るために信長を討ったわけではないこと、近畿を平定した後に忠興と光義に政権を譲りたい旨が書かれていた。光秀自身は天下人になる気はなかったのか。当の光義には本能寺の変の際に亀山城にいた説と、近江の国坂本城にいた説の二つがある。まず亀山城にいた説では、本能寺の変のことを聞き、父である光秀が人道に背いたことを嘆き、そのまま病死してしまう。まあ息子としてもショックでしょうね。次に坂本城にいた説では、本能寺の変後の山崎の戦いで敗走した明智秀光と共に、中川清秀、高山右近の攻撃を受けて城を枕に自害している。全然違う説が出てきたわね。どちらの説でも最後に光義は亡くなってしまうが、
なぜ死亡説が2つあるのかというと、光秀には光吉の他に2人の息子がいたからだ。ああ、どっちがどっちかわからなくなったのか。2人の息子は自然丸と乙女丸といい、2人も光吉と同時期に亡くなっているが、誰がどの城で亡くなったのか確たる証拠がないので、光吉の死についての説が2つになっていると考えられる。でもどちらにしろ、光吉は本能寺の変後に亡くなっちゃったのねー。光秀の娘細川ガラシャ。光秀の妻子でもはっきり存在がわかっている人物がいる。それが細川ガラシャだ。母は広子で父はもちろん明智光秀だ。これは後の世でも有名な女性ね。細川ガラシャは、永禄6年に光秀の三女として生まれた。本名は明智玉、または玉子という。そして光秀の主君である信長の命により、15歳で結婚した。相手は細川家当主である細川藤高の息子、細川忠興だ。藤高と光秀は仲が良かったから、いい縁だったわね。光秀は、もともと藤高の部下だったが、共に信長に仕えるようになり、信長は光秀を高く評価重用した。信長に藤高よりも先に仕えたこと、多くの手柄を挙げて信長から信頼を得ていたことから、明智光秀と細川藤高の地位は逆転し、光秀に藤高が仕える形となっていた。光秀の優秀さがわかるわね。家臣の婚姻を積極的に政治利用する信長の命により、光秀と藤高は互いの子供を隠籍させることとなった。遠野ガラシャと忠興は同い年で美男美女。特に細川ガラシャは、信長が人形のように可愛い夫婦と評し、羨むほどの美人だったそうだ。広子も美人の噂があったから、その血を引いたのかもね。忠興は後に天下一気が短い人物と言われているが、ガラシャも聡明で意見をはっきり言う性格だったとされているので、お似合いの夫婦だったかもな。美人的の強い性格か。それもありだと思うわよ。天正10年6月、父光秀が織田信長を討つ本能寺の変が起こる。本能寺の変の後、光秀は細川藤高、忠興親子に支援を要請をするが、親子は応じなかった。細川ガラシャは、逆臣の娘になってしまったのね。逆臣の娘細川ガラシャは、本来であれば細川家から離縁されて当然の立場だった。本能寺の変から3ヶ月後、細川家に嫌疑がかからないよう、また旧織田家の者からガラシャの命が狙われないようにするため、忠興はガラシャと離縁することを決断する。ガラシャも忠興もかわいそうね。もっとも、これは表面上のことで、実際は帰るところのないガラシャを、丹後の国の御殿にある屋敷に隠棲させた。こうして事実上、細川家によって保護されたガラシャは、この地で2年にわたる隠棲生活を送ることになる。離縁は形だけのものだったのね。ガラシャが隠棲したのは、御殿城の目白で、周りに数軒の家のみが並ぶ寂しい場所だった。隠棲中は、ガラシャが結婚する際につけられた孤児中や、細川家の親戚筋にあたる清原家の清原マリアラ侍女によって支えられていたと言われている。お姫様にとっては辛い生活ね。天正12年、忠興とガラシャの別居生活を聞いた秀吉は、ガラシャを許し、細川家に戻すよう忠興に伝える。こうしてガラシャは、ようやく細川家に戻ることができたわけだ。よかったわね。しかし、逆臣の娘というレッテルを覆すことはできないため、常に行動を制約、監視される軟禁状態の生活を余儀なくされた。天正12年にガラシャは大阪の屋敷へ戻る。幽閉生活は終わったが、今度は夫忠興の厳しい監視下に置かれることとなった。仲が良かったのに、本能寺の変のせいで忠興が変わっちゃったの？いや、関係ないだろうな。忠興は愛情深い一方で、激しやすく嫉妬深い一面もあり、ガラシャに見とれた庭師をその場で手打ちにしたという逸話が残っているほどだ。確かに天下一気の短い男だわ。てか嫉妬が深すぎない？長い幽閉生活を送り、屋敷でも監視下に置かれていたガラシャは、鬱状態になっていく。離れていく妻の心を取り戻すためか、忠興は監視を強めるが、そのことがより一層ガラシャを信仰へと向かわせることになった。そうか。不自由な生活の中で、信仰を求めたのね。天正15年、忠興が九州征伐へ出陣している隙に、ガラシャはカトリック教会を訪れた。実はガラシャが教会に行ったのは、生涯でこの一度きりだ。へえ、熱心な信徒って聞いたから、毎日通うぐらいだと思っていたわ。その場で洗礼を受けることは叶わなかったものの、書物などを通じてキリスト教の信仰を深め、侍女たちに洗礼を受けさせた。そして侍女を通じて、自宅で密かに洗礼を受け、宣教師から洗礼名としてガラシャの名を授けられたんだ。ガラシャってどういう意味なの？ガラシャとは、ラテン語で恩寵神の恵みの意味だ。洗礼名は聖人から付けることが多いが、ガラシャの本名の玉には宝石貴重なもの玉物という意味があるから、宣教師がそこから取ったのかもな。すごくいい意味の言葉ね。ガラシャが洗礼を受けたのは、
天正15年7月に豊臣秀吉がバテレン追放令を発したすぐ後のことだ。バテレン追放令は、キリスト教の宣教と南蛮貿易を禁止し、宣教師の国外退去を命じた。なんてタイミングの悪い。だが洗礼を受けたガラシャは心の落ち着きを取り戻し、生来の聡明な振る舞いを見せたそうだ。しかし受洗を知った忠興は激怒し、禅宗に戻るよう迫ったが、ガラシャは頑として聞き入れなかった。まあ自分の妻が、主君の命令を破っているのはまずいわよねー。ガラシャへの当てつけで側室を5人持つと言い放つ夫に対し、ガラシャは真剣に離婚を考える。しかし、キリスト教では原則離婚が認められていないため、宣教師の説得により思いとどまることになった。忠興、キリスト教に救われたわね。慶長3年に豊臣秀吉が亡くなると、その後石田三成を中心とする豊臣派と、徳川家康を中心とした徳川派という天下を二分する争いが勃発する。ガラシャの夫忠興は徳川家康に従い、上杉征伐へと出陣した。関ヶ原の戦いが始まるのね。忠興は、屋敷を離れる際、常にもし自分が不在の時、妻の名誉に危険が生じたなら、習慣に従い、まず妻を殺し全員切腹して我が妻と共に死ぬようにと、家臣たちに命じていた。残酷に感じるけど、当時は負けた側は一族処刑にあっちゃうからね。忠興が出陣した隙に、豊臣側の中心人物だった石田三成は、大名の家族を人質にして豊臣側に引き込むべく画策する。最初に標的となった人物が細川ガラシャだった。三成は使者を送り、細川ガラシャを人質に取ろうとしたが、拒否される。へえ、三成って裏でそんなことしてたのね。これを受けた三成は、翌日、屋敷の周りを兵に囲ませ、実力行使に出た。家臣たちから報告を聞いたガラシャは、少し祈り、屋敷内の侍女らを全員集める。そして我が夫の命令通り、自分だけ死にたいと伝え、集めた侍女や夫人たちを外へ逃がした。家臣たちの命は守りたかったんだ。キリスト教において、自らの命を絶つことは大罪だ。そのため、ガラシャは家老の小笠原秀清に槍で胸を突かせた。解釈した小笠原秀清も、ガラシャの遺体が残らないよう、屋敷に爆薬を仕掛けて火を放ち、他の家臣たちと共に自害した。悲しい話ね。ガラシャは、武士の妻として、キリシタンとして、潔くも壮絶な最期を遂げた。このガラシャの死に様は石田三成にも衝撃を与え、これ以降大名の妻子を人質に取ることをやめたそうだ。武将から見てもあっぱれな死に様だったわけね。細川ガラシャの死を知った忠興は、声を上げて泣いたと言われている。その悲しみは深く、受戦にあれほど激怒したにもかかわらず、境界葬を行ったほどだった。忠興も不器用ながらガラシャを愛してたのねー。光秀の娘凛。明智凛は光秀の長女だが、本当にお凛という名であったかは不明だ。明智軍記に記されていることからは、凛は最初、明石城主荒木村継に嫁いだようだ。また明智軍記か。しかし、有岡城主荒木村重が謀反を起こし、信長と敵対したことから、光秀が荒木村重を説得に出向いた際、凛は離縁して明智家に戻ったと考えられている。後に凛は明智様の助と再婚した。明智様の助？この明智様の助は、明智秀光であると考えられている。秀光は、光秀の家臣として、1581年には丹波福知山城代となり、光秀が信長を討った本能寺の変では先鋒となって京都の本能寺を襲撃した。へえ、じゃあ光秀の重臣だったんだ。山崎の戦いでは、安土城の守備をしていたが、山崎で敗戦との知らせを受けて出陣したが、敗れて坂本城に籠城する。その後、光秀が亡くなったという知らせが入ると、覚悟を決めた秀光は、明智家が私利私欲のために謀反をしたのではないと、城内にある財宝を集めて提出した。大義があって謀反を起こしたことを証明しようとしたわけね。そして、1582年6月15日の夜、光秀秘蔵の脇差しを刺したまま、光秀の妻子や自らの正室凛子を刺し殺しか解釈して、自ら坂本城に火を放って自害したとされている。凛もここで亡くなっちゃったのね。どうだった霊夢。何もかもわからないことだらけね。はっきり最後がわかってるのはガラシャくらいで、あとは母親も妻もいつ亡くなったかどころか、本当にいたかすら怪しいわ。そうだよな。探れば探るほどキリがかかってくるような話で、光秀の周りは謎しかない感じだ。これだけ謎が多いと、本能寺の変が謎になっているのも当然な気がするわよねー。まあな。でも謎が多い人物は、やっぱりいつの時代も人の興味を引くからな。光秀が人気なのも、それが理由なんじゃないかな。これからの研究で、少しでも謎が明らかになるといいわね。ということで今回の解説はここまでだぜ。次回もぜひ見てくれよな。チャンネル登録高評価もよろしくね。ご視聴ありがとうございました。ゆっくり霊夢と、ゆっくり魔理沙だぜ。
今回は日本史も登場する武将の中でも、ひときわ人気が高い伊達政宗のその後の一族について、解説していくぜ。伊達政宗の一族？確かに伊達政宗のことは、よく知っているけど、一族のことはよく知らないわね。そうだろ？伊達政宗は江戸時代を通じて活躍した、一大スター武将なんだけど、伊達政宗の子孫のことになると、みんな、ぱったり知らなくなるんだ。まあ確かに戦国時代が終わり、江戸時代になって太平の世が訪れた世の中では、戦国大名なんて影が薄くなるものね。そうだぜ。だから今回は、伊達一族のその後を追いながら解説していこう。お願いします。よし、それじゃあ、ゆっくりしていってね。伊達政宗について。それでは今回は、伊達政宗のことを知らない人のために、伊達政宗ってどんな人だったかを、まずざっくり解説していくぜ。助かります。独眼竜っていうのだけ知ってるわ。ああ、だろうな。そんな霊夢のために、まずこれを最初に言っておくが、伊達政宗という人物は、欧州の独眼竜と知られ、数々の伝説と逸話があるぜ。そして豊臣秀吉徳川家康という天下人と、同時代を生きながら、高い政治力を発揮して、大大名として確固たる地位を築いたんだ。人々はこの英傑、伊達政宗を見て、もう20年早く生まれていれば天下を取れた遅れてきた戦国武将などと話し、伊達政宗がこの世に生まれた日を、惜しむ人は多いぜ。そんなすごい人なのね。具体的に何をした人なの？よしそれじゃあ、伊達政宗のことを、話していこう。伊達政宗は米沢城主の伊達輝宗の長男として、1567年に生まれるぜ。米沢城は山形県米沢市丸の内にあったとされる城だ。当時の政治の中心といえば京都になるから、伊達政宗は、当時でもかなり辺境の生まれになるぜ。田舎者だったのね。幼名は梵天丸といって、1577年に元服して藤次郎政宗と名を変えるんだ。小さい頃から歌や武芸に優れた伊達政宗だったが、天然痘に感染し、その時に右目を失明。それをコンプレックスとしていた伊達政宗は、引っ込み思案で、何か言われたらすぐに、顔をあからめる性格だったと言われているんだぜ。1584年、伊達政宗は18歳で家督を相続し、伊達家の当主となる。その翌年には畠山氏を破り、続いては1589年にはすり上げ原の戦いで、足なしを破るんだ。伊達政宗はこれらの活躍により、福島県と宮城県に渡り、大きな領土を手に入れるぜ。そうして少しずつ勢力を大きくする伊達政宗だったが、そんな中、日本の情勢は大きく変わり始めていた。1590年、豊臣秀吉は天下統一を目指し、小田原の北条家を攻めることに。豊臣秀吉は各地の大名に応援を要請し、その声は伊達政宗のところにもかかってきたぜ。ということはここから、伊達政宗の活躍が全国に、となればよかったんだが、伊達政宗は、すぐには織田攻めに参加できなかったぜ。理由は大きく分けて二つあって、一つはちょうどこの時に、伊達家内で揉め事が起こっていて、軽率に家を空けることはできなかったこと。そしてもう一つは、もともと伊達家は、政宗の父の時代だった頃から、北条氏と同盟関係にあったため、どちらにつくべきか、迷いがあったということだぜ。まあ最終的には伊達政宗は遅れながらに、織田攻めに参加したんだが、小田原へ着いた時、すでに戦は終わりかけていたぜ。そうなれば豊臣秀吉は伊達政宗に、お前今まで何してたの？と大激怒。今すぐ腹を切れ、いや、北条家の次は伊達家、お前だ、と言われてもおかしくない状況だぜ。この時、伊達政宗はなんと、死に装束をまとって秀吉との謁見に臨んだんだ。もういつでもその覚悟はしていたってこと？いや、これは伊達政宗のパフォーマンスだと、考えられるぜ。伊達政宗はそもそも類稀なる情報収集能力があり、集めた情報を細かく分析し決断することのできる人だ。派手なもの好きな豊臣秀吉に、許してもらえるように情報を集め、考えた結果が、死に装束を着て、謝りに行くということだったんだぜ。もし怒らせた相手が豊臣秀吉じゃなかったら、違うことをしていただろうと言われているんだ。その結果、豊臣秀吉は伊達政宗に、箱根で失去することと、会津など領土の一部を、没収されるだけで済み、命は取られなかったぜ。当時の首は、ガチで首切られるものね。それより、失去って何？簡単に言うと、自宅や一定の場所に閉じ込めて、謹慎させられる刑罰の一つだぜ。その後も、伊達政宗は失去の際に、秀吉の代理として質問に訪れた徳川家康と前田利家に、失去中の時間を利用して、茶道を習いたいので、千の利休を紹介してください。と言ったりして、秀吉らを感心させたらしいが、伊達政宗はおおむね、この代理人の二人の反応や、話す内容から、秀吉の心を探ったり、情報を探していたとされるぜ。
伊達政宗は、持ち前の情報収集能力と分析力を使って、心理戦のようなことをしていたのね。まあこの翌年も、伊達政宗は、また豊臣秀吉にめっちゃ怒られるんだが、この時は、死に装束二十字架まで背負って謝りに行ったらしいぜ。いやさすがに二度目は無理でしょ、わら何したの一体わら。霊夢の言う通り、豊臣秀吉も同じ手は食らうかと、伊達政宗を攻め立てるぜ。豊臣秀吉にめっちゃ怒られた翌年の、1591年。伊達政宗は、蒲生氏郷と共に、葛西大崎一揆を平定することに成功するぜ。しかしこの一揆、実は政宗自身が先導していて、そしてその一揆を先導していた証拠である書状を、秀吉に握られてしまうことになるんだ。待って、なんで去年あんなに怒られて、罰を与えられたのに、そんなことわざわざしたの？それは去年めっちゃ怒られて、罰を与えられたからだぜ。伊達政宗は、箱根での蟄居とともに、会津他八郡を没収されてしまい、その失地回復のために、一揆を起こさせて、領主を失脚させると同時に、一揆鎮圧の功績を収め、自分が葛西大崎丘陵を獲得しようと企んだ、と、考えられるぜ。今のような指紋だとかカメラだとか、調べようのない時代だから、事件の真相は闇の中だが、政宗が一揆を先導したことや、その関与は、一番事実に近いだろうと、言われている。まあ秀吉も、その証拠となる書状があったから、おい政宗、お前まさか？となったわけではなく、元より伊達政宗が先導している、関与しているなどの噂を聞いていたんだぜ。それで、死に装束と十字架まで背負ってきた伊達政宗は、なんて弁明したの？伊達政宗は、一貫してその書類は偽物だと、言い張るぜ。しかしそんな言い訳全く信じない豊臣秀吉。そこで伊達政宗は、私の顔には、赤霊という鳥を記しており、赤霊の目の部分には針で穴を開けています。しかし、この書状には穴が開いていない。だから、この書状は偽物です。今までの書状を確認ください。と言ったぜ。ちなみに花押というのは、現代でいう直筆のサインのようなものだぜ。これを聞いた秀吉は、今までの伊達政宗から送られた、書状を確認すると、見事に全て穴が開いていたんだ。へぇ、じゃあ伊達政宗が犯人だったわけじゃないのね。いや、さっきも言った通り、この犯人は伊達政宗だぜ。伊達政宗は、この一揆の先導が万が一バレた時用に、穴を開ける書状と、穴を開けない書状を、使い分けていたんだ。用意周到というか、ずる賢いというか。まあ伊達政宗はこの通り、普段から3の手、4の手まで考えているタイプだったんだぜ。まあこんな感じでただで転ばない伊達政宗に、豊臣秀吉もなかなか、伊達政宗のことを切り離さずにいたぜ。1593年には秀吉の文禄の役に従軍。従軍時に政宗が伊達家の部隊にあつらえさせた、戦装束は非常に絢爛豪華なものだったとされていて、京都の住民は伊達の部隊が通過すると、歓声を上げたという、以来派手な装いを好むものや、その着こなしのことを伊達者と呼ぶようになるぜ。言葉の語源にそんな粋な話があったのね。そして、秀吉がこの世を去った後、伊達政宗は徳川家康に仕えることになったぜ。1599年には伊達政宗の長女、いろは姫が、家康の六男松平忠輝と婚約するなど、徳川家との関係を深めようとしていたようだぜ。1600年、関ヶ原の戦いには、東北にて米沢藩の直江兼継と対峙。この際、伊達政宗は戦争で勝ち取った領土は、すべて自分のものにしていいという100万石のお墨付きを徳川家康より受け取るぜ。めっちゃ気に入られてるじゃん。しかし、ここでも裏で一揆を先導したりして、大きな領土の拡大を目論んだ伊達政宗。そしてこれがまたバレちゃって、実際に伊達政宗が手に入れたのは62万石だったぜ。野心がすごいのよ。とはいえ62万石もかなり大きい功績だぜ。徳川家から62万石の領地を手に入れた政宗は、これをきっかけに、仙台城に拠点を移し、仙台藩の初代藩主となるぜ。神社や寺、川の土木工事などを積極的に行うことで、人民の生活向上へ貢献し、江戸へ米を運搬できる環境を整えたんだ。すごいじゃない政宗。まあ、そもそも政宗のすごいところはこういうところだぜ。政宗の本拠地であった奥州は、かつて、政治の中心である京都と比べて50年遅れている時代遅れ、いや文化遅れだ、と、まで、言われていたんだが、なんと政宗一人の出現によって、あらゆる面で一気に中央に近いレベルにまで、引き上げられたんだぜ。そんな政宗が導いた仙台藩の米の生産はかなり多く、江戸で消費される3分の1は、仙台藩の奥州米だったらしいぜ。そしてそんな政宗は、次に貿易に目をつけるぜ。南蛮との貿易を本格的に目指し、1613年には、180人ほどをメキシコ、ローマ、スペインに派遣。
しかし、幕府がキリスト教に対する弾圧を強めたため、政宗が目標としていたことは達成できなかったぜ。そんな戦でも、ビジネスでもバリバリやってた伊達政宗も、1636年になると自分の天命を悟る。延命するために、江戸へ向かい、江戸中の医者が伊達政宗の治療をするが、その努力も虚しく、伊達政宗は5月24日、68歳でこの世を去ったぜ。伊達政宗のすごいところはたくさんあるんだが、特に、生き残ったこと自体が伊達政宗の偉業と言えるぜ。生き残ったこと？ああ、伊達政宗の生きた時代は、乱世から徐々に戦国の世が収束に向かった時代だ。そんな中、野心を内に秘めながら乱世を生き抜いた。あいつなんか怪しくね？野心持ってるだろ絶対。という疑いで、何人もの大名が首を切られていく中、伊達政宗は何度かやらかして、何度も天下人である秀吉や家康に、政宗、天下狙ってる？と怪しまれ、危機的状況に面しても、伊達政宗はのらりくらりと見事に乗り切り生き抜いた。そして最終的には、徳川政権下で仙台藩初代藩主となり三代目将軍徳川家光の後見人になった伊達政宗。実質的には副将軍に近い位置にまでに出世していて、波乱万丈の人生を見事に乗りこなしたと、いうことが、伊達政宗の本当にすごいところだぜ。伊達政宗の一生を今振り返ってみても、どれもこれもマリサが最初に言っていた、情報収集能力と、分析力があってこその功績だものね。ああ、乱世では乱世で功績を残し、乱世が収束になってからは貿易に目をつける。もしこの世に伊達政宗が生きていても、かなりすごい人になってたに間違いないと思うぜ。確かにそうね。20年早く生まれてたら天下取れたって言われてるけど、多分、政宗は今の時代に生まれてても、天下取ってる気がするわ。さあ、伊達政宗の波乱万丈な人生を、一番身近で見ていた子供たち、そして、それを受け継いだ子孫たちはその後、一体どうなったか。政宗以後の伊達家、政宗以後の伊達宗家は、仙台藩主として、また諸家たちも伊達一門として仙台藩を支えるなど、江戸時代を通じて活躍していたぜ。太平の世になって歴史上では影が薄くなったが、実は伊達一門は幕末に近づくにつれて、その存在感を増していったんだ。そんな伊達一門の歴史を解説していくぜ。その前に、伊達家のことに触れておきたいんだが、政宗は非常に多くの子を成したことで有名だ。その数は実に十男四女の計14人に上るぜ。14人？思ってたより子沢山だったわ。長男の秀宗は目かけの子であったから、長男ながら分藩され、現在の愛媛県宇和島市周辺を治めた藩である、伊予宇和島藩10万石の大名となった。ちなみに仙台藩以外の大名としても、取り立てられることは、伊達家ならではの別格の扱いになっているぜ。とまあこんな感じで、今回は伊達一門全員を紹介するのは、かなりすごい量になってしまうぜ。だから伊達宗家と、この宇和島伊達家を中心に解説していきたいと思う。そうよね。政宗だけで14人だったら、全員ってどうなるの？って今内心焦ってたわ。それじゃあお願いします。二代忠宗1599から1658、政宗の嫡子にあたる二代目忠宗。当たり前だが仙台藩二代目であるのがこの忠宗だぜ。二代目は地味というのが歴史のセオリーだが、この忠宗は非常に有能な人物として知られているぜ。仙台の政宗に似て類稀な政治力を持っており、藩政の執行体制を整え、官営の創建地を実施。これらの活動に忠宗は一心不乱に励んだ結果、伊達氏の基盤をさらに盤石なものにしたぜ。このような忠宗の働きはかなり高く評価されている。また政宗を祀るために瑞鳳殿や瑞鳳寺を建設するなど、寺社の建設や再建をはじめとした文化面でも功績を残したぜ。これも仙台政宗と同じように文化面に長けていたのね。三代綱宗1640から1711、優秀であらゆる功績を残した忠宗も、この世を去ってしまい、三代目となったのは綱宗だぜ。どこかで似たような名前聞いたことあるわね。ああ、犬久保の徳川綱吉と似たような名前だよな。ちなみにだけど、綱宗は綱吉の6つ上であり、元服時に四代将軍徳川家綱から一字を拝領して、綱宗としたらしいぜ。そんなに気になる？さて、忠宗がこの世を去ったことによって、1658年に綱宗は、19歳という若さで藩主になるが、この綱宗、実は難があり、酒乱の気があったんだ。うわぁ、酒癖の悪さって治らないって言うわよね。そこで家臣たちに酒乱を咎められることになるんだ。後継ぎならしっかりしろってことね。そして、この頃実はすでに伊達家の権力争いが、活発になっていて、綱宗はかなりヤバい状況に。さらに家臣団の対立など、幕府の意向などの様々な要因が重なっていき、
わずか2年後の1660年に重臣の連名で、幕府に藩主交代の伺いが提出されてしまったんだ。つまりこいつはダメ、新しい藩主に変えたいというお願いを幕府に出されたんだな。すると幕府はすぐさまこれを認め、当時わずか2歳であった亀千代、後の綱村が藩主となり、綱宗は隠居を余儀なくされちゃったぜ。その後、名誉回復の機会を得られないまま、1711年に江戸で没してしまう。とはいえ、綱宗は隠居後は、品川の大屋敷で生活を行い、やはり政宗の血がこの綱宗にも流れていることからもともと聡明であり、諸芸に通じていたんだ。そのため、綱宗は絵画、和歌、書、蒔絵、刀剣など多くの作品を残しているぜ。特に絵画の評価は高く、専門の絵師にも引けを取らないとされている。なんか、それを聞いたら、隠居させられても、才能を追求し続けた人生も幸せだったのかな、とか考えちゃうわね。霊夢、しんみり考えている暇ないぜ。ここから伊達家はかなり大変になっていくんだ。四代綱村1659から1719。わずか2歳で藩主となった綱村は、物心もついてない状態のまま、伊達家のお家騒動に巻き込まれることになるぜ。年齢が幼かったために、後見人として一門の伊達宗勝と政宗夫人の実家、田村家の当主、田村宗義が後見人に指名される。二人の後見役はそれぞれ三万石を分け与えられるぜ。しかし田村宗義に比べて、宗勝が非常に大きな権力を握り、宗勝に味方する派閥と、それ以外の派閥が形成されていくようになったぜ。こういう権力争いだとか、派閥争いって、確か王朝の腐敗とかでよくあるわよね。この騒動は泥沼化し、幕府をも巻き込んで伊達騒動と呼ばれるお家騒動にまで発展。幕府を巻き込むって相当ね。最終的には、幕府の介入で宗勝派が処分されることで、一応だが解決した形になるぜ。しかし、藩主の綱村自身は幼かったため、お構いなしに派閥争いは続行。その後は綱村は13歳になると、自ら政務を取り始めるぜ。しっかり育ったのね。運河を開発するなどの奇跡で大きな成果を収めつつ、儒学を学び、多数の学者を招き、藩士の編纂に尽力。その後は仏教に帰依して、寺院の建立、神社の造営に尽力するぜ。頑張ってるじゃない、さっきまで2歳だったのに。しかし、様々な寺院や、神社の造営をかなり作って頑張った綱村だったが、この改革がかえって財政を苦しくさせてしまったぜ。どうにか藩の財政状況を改善するべく、藩札の発行などをしたり、様々な施策を講じるが、それがまたかえって物価の高騰を招いてしまうなど、どれも事態を悪化させるばかりであった。綱村中心の専制政治に対し、伊達一族は反発。伊達一門の不況を買ったとして、先代同様に隠居画策されるほどだったぜ。そして最終的には、いとこの吉村に後を譲って隠居。61歳でこの世を去るぜ。人生が波乱万丈なのって、もしかしたら遺伝するとかあるのかしら。五代吉村1680から1751。さて、お家騒動で揺れに揺れていた仙台藩。日本や世界の歴史を見ると、こういう派閥争いや権力争いになったら、腐敗の一途をたどるんだが、この歴史のセオリーを覆し、仙台藩を立て直した中高の英主と、評価がなされることも多い、名君。それが五代目になる吉村とされているぜ。おお、来たわね。転んでもただで起きない意志を、受け継いでいるものが、心なしか、吉村がイケメンに見えるわ。当時危機的状況にあった藩政を改善しようと、吉村はあれこれ画策したぜ。しかし、領内の創建地に失敗するなど、必ずしも順調ではなかったんだ。ちなみに、仙台藩においては、領内創建地が実施されないまま幕末を迎えるぜ。だがしかし、役職の整理や、動線の流通などで功を上げ、米の換金が好調になり、江戸市中に出回った米の、ほとんどが仙台産であったと言われるほどになるぜ。さらには1732年、西国で享保の大飢饉が発生する年、欧州は豊作を迎えた。そして大量の米を江戸に送って売りさばき、50万両を超える収益を上げるぜ。このため藩財政は一気に好転。これまで赤字続きだった財政が、ようやく、単年度での黒字を実現できるようになったぜ。仙台藩の財政を見事に吉村は、立て直したと言われているんだ。就任時点で綱村の浪費や乱脈政治で、すでに破綻状態にあった仙台藩の財政を、試行錯誤し、諦めずに一生をかけて立て直した、吉村の功績は計り知れないだろう。吉村すごいわね。なんで名字みたいな、名前してるの？とか思ってごめんなさい。六代宗村1718から1756。次に紹介するのは、宗村だぜ。久しぶりに宗の字を目にする気がするわ。宗村は何をしたの？それが、宗村は文芸に優れ、和歌集を編纂するなどして、文芸面で活躍したとされているが、大きな政治的実績は確認できなかったぜ。ええ、
まあでも主乱じゃないだけ。いい、わよね。七代重村1742から1796。次は重村だぜ。彼が藩主になる頃、世間は宝暦の大飢饉が起きるわ。仙台藩の財政は再び悪化の一途をたどり始めるわで、かなり不運なスタートを切ることになるぜ。そしてこの重村は、価格を重視し、財政を顧みない反省を敷いてしまう。それゆえ、二度も疑獄事件を起こしてしまうぜ。さらには重村は疲弊した藩財政の立て直しに、取り掛かるどころか、当時の薩摩藩主島津重秀の対抗意識から側近を通じて、官職を手に入れようと、金品を送ったりして有力者に働きかけたりする、いわゆる領官運動に興奮するようになるぜ。そしてその結果、莫大な工作資金を投じて、藩の負債をさらに膨れ上がらせてしまうんだ。なんでそこまでするの？もともと仙台藩主は、同格とみなす薩摩藩主に官位で差をつけられることを嫌い、薩摩藩主が昇進するたびに、自身も同格に引き上げるよう求めていた。ということはよくあったみたいだが、重村からして、3歳年下の重秀に先を越されたことで、重村は自尊心を傷つけられちゃったんだ。そして早急に官位昇進を実現するため、財政が危機的状況だというのに有力者に、多額の金品を送ることを繰り返したんだと、考えられるぜ。本当にそれだけで動き続けてるとしたら、かなりヤバいわよ。重村。その後、重村はさすがにやりすぎと、50日間の喫挙に処されることになり、本人もさすがに反省したのか、財政を立て直すべく、貨幣の鋳造を促進させるが、かえって悪戦の流通につながってしまう。そして物価高騰など、インフレを引き起こすなど、深刻な影響をもたらしたために、幕府から鋳造の停止を命令されてしまったぜ。こうして政治的には歴代で有数の暗君とされている重村。しかし、彼もただの自尊心が高いろくでなしではなく、学問を好み、和歌の才能があったなど、文化的な一面もあったんだぜ。いや、それにしてもでしょ。でも、重村には何かを学ばせてもらった気がするわ。八代成村1774から1796から11代成吉1798から1828。ここから伊達家は呪われた疑惑が、浮上していくぜ。呪われた疑惑？ああ、まず次の藩主となった成村だが、和歌を好み、大きな文化的な功績を挙げる中、江戸から帰藩する際に初期に当たったことが原因で、23歳の若さで他界してしまうぜ。そして、次の藩主となったのは、近宗。しかし父の急死により、わずか生後6ヶ月の就任だぜ。当時の仙台藩では、大規模な百姓一揆が頻発するなど、藩政が非常に不安定な状態だったぜ。藩の立て直しが求められているが、幼い近宗にはどうすることもできないぜ。そんな常時混乱状態の中、近宗は若いながらに奮闘するが、疱瘡に感染してしまい、わずか19歳で隠居を余儀なくされ、その後すぐに床に伏せてしまったぜ。また若くして亡くなってる。創生した近宗の後を継ぐ形で藩主となったのが、成宗だったぜ。しかし、成宗自身も間もなく病を患い、24歳の若さでこの世を去ってしまう。怖すぎない？絶対呪われてるよ。主乱の呪いだよ。いや、権力争いの呪いか？そして藩主の創生が続き、成宗の養子となる形で藩主となったのが成吉だぜ。なんとかこの流れを変えたい成吉だったが、彼もまた、満足に活動することのないまま、30歳という若さで、この世を去ってしまうぜ。12代成国1817から1841。成吉が没したことで、家督を相続したのは成国だぜ。文化面では功績を残し、政治面でも財政難の立て直しを図るべく、書式の簡略化などに尽力したぜ。13代吉国1825から1874。続いて家督を継いだのは吉国。この頃は幕府に危機感をもたらしていた、異国ロシアの警護を務めるなどの活躍をしたぜ。しかし、その後明治維新が起きると、幕府との結びつきが強いということで、奥羽越列藩同盟の藩主として新政府軍と対峙することに。もう明治維新の時代まで来てるのね。そして最終的に新政府軍に敗北し、仙台藩の領地没収と、謹慎の処分が下ってしまう。最終的には一命を取り留め、仙台藩や家督も、原法の上で、相続も認められることになるぜ。14代宗元1866から1917。さて、ここで最後の仙台藩主になるぜ。いきなり滅亡？こんな唐突に？いや、滅亡はしてないぜ。結果的に最後の仙台藩主となったのは宗元。宗元は、藩籍奉還によって大名ではなく、仙台藩知事に任命されたぜ。その後は伯爵となって、家族の一員として、北海道社名村の支配などを行ったんだ。ああ、よかった。
仙台で戦ってたりしてたから、何かあったのかと思ったわ。15代国宗1870から1923から、18代東大安宗1959からまで。さてここからは、どんどん紹介していくぜ。宗元の養子となった国宗は、イギリスのケンブリッジ大学に留学。帰国後は仙台で養子園を創設。果樹素材の改良や普及に尽力したぜ。次に1906年生まれの沖宗は、学習院から東京農大へ進学。卒業後は宮城県総合青年団名誉総裁や、少年団日本総裁などに就任したぜ。もう1900年代まで来たの？ついさっきまで幕府があった気がするわ。1937年から1981年を生きた定宗は、仙台博物館の名誉館長を務め、伊達氏にまつわる書籍の出版をするなど、歴史の保全や普及に貢献したぜ。そして1959年から今、伊達安宗さんという方が、東大にあたるぜ。へぇ、今も生きてらっしゃるのね、なんだか感動しちゃうわ。ああ、他の伊達一門の皆さんと贔屓しないように、ここでは堂々と安宗と呼び捨てにするぜ。なんだか気が引けるわね。安宗は大河ドラマ独眼竜政宗の監修や、伊達氏にまつわる数多くの役職を歴任するなど、精力的に活動しているぜ。気になる人は、トークショーや書籍の出版などで、その姿を見ることができるから、みんなよかったら調べてみてくれ。ハンサムな方ね。ここに伊達一族の子孫の紹介は終えるが、伊達宗家や宇和島伊達家以外にも、分家は数多く存在するぜ。例えばお笑い芸人のサンドウィッチの伊達さんも、分家筋の出身であり、伊達一門なんだぜ。かつて、欧州の独眼竜として、歴史に強く印象を残し、大活躍した伊達政宗の血は、こうして受け継がれており、今も日本に生きているんだ。こうして伊達一門の子孫を知って、今も日本のどこかで元気で生きていることを知ると、なんだか伊達政宗にも親近感湧いてくるわね。ああ、本人たちの知らないところで、勝手にな。ええ、勝手に湧いちゃうわ。でも今生きている安宗を見て思ったことは、やっぱり吉村は、絶対にイケメンだったということだわ。ということで今回の解説はここまでだぜ。次回もぜひ見てくれよな。チャンネル登録高評価もよろしくね。ご視聴ありがとうございました。